3人で楽屋呼ばれたんよ、でこっちですどうぞって言うて、ガチャって開けたらもうびっくりこいてんけど、こっつい広い部屋にね、薄明かりで一人で座ってんのよ薄明かりでお香を焚いてなんか幻想的な曲をかけて一人でソファにガー座ってんの。絶対俺しばかれる思ったんよ。なんで人しばくのにお香を焚いて音楽かけて待ってるやつおんねん。ほいでもう東野も蔵野もあいつら汚いねん、こんなんやって座ってんねん。ビッキーンせずに食べて、もう俺も必死で取り繕わなあかんから、あの人もそんなに喋れへんし、ね、なんか家族っていう今回ツアーやったの。今日はいつもより長くやっちゃったんですよ。これから家族サービスですねって言いそうなここまで出かけてんけど言うて汚いよな。でもあいつらな、東野なんか普段絶対あんなやつちゃうのに、ああいう人の前行ったらもう全然やもん。ピッケ全然喋れへんの。そうやねん。ほんでコーヒー出されてんけど、それ絶対手つけへんねん。こうやって俺なんとかせなあかんわ思って、まあ俺がコーヒー飲もう思ってパッて言ったら、蔵野と東野俺が手かけたら一緒にガッてコーヒーぐらい自分の意思で飲むよ今や思ったんじゃないですか。したらそうそう今しかない。3人で一緒にコーヒー飲んでやる。めっちゃかっこ悪い。本物は誰だよな一応ね、まあまあいいがな、おもろいからそういう空気もねたまには。ああこれすごかったですよね、だからわざとやってんちゃうかなって後で話はしてたんよ。ああでもいつもそうなんやろな多分。おいらにプレッシャーを与えるためにちょっともう呼んできますって言ったら、ちょっと待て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 って言って、ちょっともうちょっとライト消せ、お香はよたらんかいガーやってね、なんか幻想的な曲なんかないんかい調べて、よし来いよし呼べって言ってそんなバタバタはしてないやろもうちょっと暗くいいっすか、これでいいっすか顔暗すぎるわ誰か分からへん。わかるわそんな長渕さんの楽屋へってプロレス界に封印された幻の技、フライングローリングソバットエクスプレスとは一体どんな技だったんでしょうか。今プロレスの団体がたくさんあるでしょ。はい、いろいろありますね。あんな全部団体違うんですけども、やっぱり月に1回みんな集まるそんなんあるんですか。飲み会みたいなのがあるんですよ。そこでねやっぱりまあ僕なんかは幹事やってますけど、いやほなあなたはどっか団体に所属してるんですか。してますよそれは。どこの団体に。だから、僕は覆面レスラーですから言うたらあかんやん。そうですもうね、ここまででギリギリ目いっぱいなんですよ。覆面レスラー。覆面レスラーです。名前教えてもいやらえるかな。もうそれはもうだってそれ言うたらもうバレるじゃないですかまあまあその集まりがあるんですよ、あってね。あってでそこで去年かな、やめへんかっていうのを坂口誠二が言い出したんですよ。新日の社長やってんねやったっけこれそもそも誰が作ったの技なの。それはグレート小鹿がやる誰も知らんわ。一時期それがブームになりましてね。あ、そうなんや。ねでも幻の技って封印された幻の技ってあまりにも危険なんですよ。ああなるほど。はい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 でこれはもう選手生命に関わるということで、やめようやないか。やめようと。それはもう目つぶしとか金的蹴りに匹敵する。いやもうのもんではないだろう。なんていうのかな、もうブルーになると。いやだからそんなん別にどんな技かけられてもブルーになるわ痛いんやから。もうほんまにしばらく家帰ってもほんまブルーになると。嫁はんの目見られへんと、あんなことされたら。はあということでこれは見たいなそんなブルーになるような技って、でこれはやめようということで坂口誠二が言い出した。坂口誠二が言い出してでそれをケツ取りましょうっていうことで、まあまあええやないかということで、今回晴れて、ローリングソバットエクスプレス、フライングね。フライング、はいをやめることになりました。いや一体どんな技だったんですかって
じゃあ俺にかけて。旦那は2人しかいないですから。俺にかけて。僕がやるんならあなたがやられる方ですよ。ああ、もうそうしゃあない。ブルーになりますよ。家帰って嫁の顔見れないですよ。いや、もうしゃあないわ。やっぱ見たいというハガキ来てますから。じゃあまあ出てきますよね。はい、タッチしました。ああ。なんやろ。技かけろ言ってんの。今のは？今のがエキスプレス。俺今冗談やから。そうやろ？びっくりしたわな、もう。そうですね、後ろに前に倒れましょう。あ、前に。後ろに倒れましょう。どっち？後ろに倒れましょう。後ろに、はい。いきますよ。いくで。こう来た時にこう入っていきますよね。で、こう。もうすぐマイケル・ジャクソンが来日するそうですが、はい。何でも松本さんはマイケルと仲が良くて、日本に来ると必ず松本さんの家に遊びに来るというのは本当ですか？マイケルとは前に日本来た時からかな。出会いのきっかけは何なんですか？僕がコンサート見に行ったんですよ。普通やん。いや、最初はそんなもんですよ。ああ、そうか。僕一番前で見てたんですけどね。はい。じゃあマイケルがやっぱりなんか感じたんじゃないですかね、マイケルは。だから何万人っておるファンの中でやっぱ僕だけがマイケルを見る目が違うというか、やっぱ分かるんですよ、こいつはほんまのファンやっていうの。なるほど。僕はマイケルのことをすごくこう見てたのが、やっぱりマイケルに伝わったんでしょうね。だからもうマイケルは後半からかな、もうずっと俺の前でもこれでしたからでまあ家来るようになったんです。あ、そうね。今度も来んの？来るでしょうね。ね、何してるんですかって家で。よくなんか手伝ってくれますね、いろいろ。何を？いや、例えばもうお皿洗うたらもう横で乾いたタオル持って待ってます。ええやつやな。そうそう。でもうテーブルでもこう手やったらもうマイケル向こうこっち持ってますから。それはね、すっごいもんマイケルは。でこうテーブルこう持っていくでしょ。でこう行ってからこう行くとかできますからね。一回マイケル向こうすぐこう回れないですからね、長いテーブルの時はね。ここがガン当たるからね。それマイケル分かってるらしく、一回向こうマイケルこれはね、やっぱマイケルすごいなって思いますよ。それはすごいわ。すごいね、やっぱ感性が似てるんですよ、マイケルと。びったんこなんですよ。笑いどころも一緒やしね。なんであいつに分かんねん、そんなんお前が笑ってるとこ。だって味噌汁とかこうね、ポンとこうテーブル置いたらたまにツーって動く時ある。もうマイケルと2人でフォーフォー言うてます。次元大介より早打ちで有名な松本さん、ぜひその腕前を披露してください。早打ちとかやったことある？早打ちはないね。チャカは打ったことあるけどね。あ、なんで？東京湾で？ほら、鉄砲玉か。練習行ってどうすんねん、外国でや。ほんまに外国やろな。頼むでよ、おい。お？何？早打ち？早打ちはないわ。あ、ちょっとやってみ、早打ち。簡単じゃないですか。はい、いくよ。はい。ね、はい。全然遅い。なんで？むちゃむちゃ遅い。どこがあかんの？どこがあかんのってもう、修学旅行の行き場所からもう間違ってんねん。もう無理や。そう。やったんか。二見ヶ浦行った時点でもう間違ってんねん。お前も行ったやん。一緒に行ったやんか。遅すぎる、もう遅すぎる。2回来たね。それどうだから何が遅い？まず構えが違う。
こうや2丁やったら2丁って言えよ。しかも何やねん。何がいい？おかしいよ、普通こうやろ。違うもっとこうです。はいはいあ、もう全然気持ちが悪いわ。吐きそうやわ。気分悪い。ほんならお前やってくれ。はい、いいですか？早打ちっていうのはね、どういうことか分かってます？早打ちな。早く打つことに意味があるんです。早く打つ、早打ち。分かってんのか。もうこの手は弾くこともできる。弾く。言えてないよ。早打ちができて言えてない。うさぎけん。この手弾くこともできる。はい行きましょう。おい、何早打ちしましょうか。おいはいやってくれはい早くで。はいはい。バーン。何やねん。前出せよ。なんでそんなことせなあかんねん。こんなとこ打って何の意味があんねん。早う打ったもんの勝ちやないかい。大体お前向こうに人がおんねやろがい。そんなん知りません僕は。早く打ったら勝ちでしょ。なんぼでも早く打てますよ。危ないやん、ほんでこんなとこで打ったら。なんで危ないの？いや、足当たったりするかちょっも分からへん。と内股なってます。それ今やったやん。その昔レンジャー部隊にいたという松本さん。その部隊での松本さんの活躍ぶりを教えてください。こう一応ね、こうヘリコプターからこう降りてるのはこれがあなただと言ってるんですけどね。僕はヘリから釣られたままこう打ちましたからね、こうよ。どこでやねん。あそこでわかるやろ？どこでやねん。なんやねん。どこでやねん。アフガンですよ。もうなんかこんなんするたらもうアフアフガンで打ちまくりで歌いまくり言われたの。歌まで言ってたんや。夜はね。カラオケね。あれですよ。いや、活躍ぶり教えてください。まあいろいろありましたね。僕は人助けとかね、やっぱり助けることがよく任されてましたね。まあええわ。まあ8つの免許持ってますから。教えてほしい。だって8つぐらいなかったら入れない。入られへん。特殊部隊まずは普通免許ですよね。それはね、鼻出たけどそう。それはそう。で普通免許持ってるということは、バイクも乗れるわけです。バイク原付ね。原付やね。はい、原付もこの時点で2つです。それは何、レンジャー部隊にあんま関係ないんだよ。なんでやねんな、お前ちょっとあれ取ってきてくれとか言うたら、それはバイクで行くじゃない。そんな時にわざわざ戦車乗らないでしょ。まあええわ。はい、ほんで。あとボイラー。ボイラー。何すんのそれ。いや、ボイラーマンですよ。ええわ。ボイラー。まあそんなんでね。まだあるやん。8つやろ。いろいろあるかな。まだあるわな。何。ボイラーの次。溶接。これは戦車のここがブラーンとなってるから。それはお前らの仕事ちゃうがな。人にこう持ってもうといてやる。いや、じゃあやり方はどうでもええねん。これがこうなる時は、ここがパコパコになる時があるんですよ。お前らには分からんやろうけど。いや、分からんね。ええわ。溶接ね。あとそうですね、優しさライセンス。まあ救助しに行ったりするわけですから、優しさライセンス持ってないとね。これが一番難しかった。あ、そう。実技があったからね。優しさライセンス。どんなことすんの？いや、風船取ってあげたりとか、木に引っかかってんのを子供に渡してあげたり、そのずーっと教官見てますから。活躍を教えてくれ言ってんねん。別にそんな話って言うの。まあ意外とその戦闘っていうのはね、そんなにないじゃないですか。ああ、なるほど。そんなことよりもほら今例えばタンカーのオイル漏れでね、えらいことになったり、あんなんをこう助けに行ったりとかね。なるほど。あんな活動も多かったですからね。なるほど。で僕が一番記憶に残ってるのは山火事で、バンビを。どんな感じ、状況はどうやったんですか？何がですか？どういう状況の中で出動したんですか？僕がヘリでね、こう迂回をしてたんですよ。迂回？迂回じゃない。
返してそんなん別に返って言えんやん。とりあえず平で飛んでたんでしょ。でバンビやっていうことでね。はいはい。ほんでもうバンビがその谷間にね、谷底でどっちやねん。谷が上でね、そのどっちやねん。谷底言うたり谷間言うたり、谷の上。そう谷の上にね、こうウサギがこういたわけですよ。ほんならバンビはどこに。バンビがね、バンビがもうガーなってたわけ。生まれたてやないんやろ。あれは生まれたてなんやないかな。あそう。でこうでバンビやっていうことで、バンビ発見っていうことで、松本隊員やってくれっていうことで、松本隊員がやってくれっていうことで、そりゃそうやろ。現場お前しかおれへんねん。で自動操縦にして自動操縦自動操縦にするんですよ、ヘリをね。じゃないと僕が運転してるって僕が助けに行くことできないですから。でこうカチャッとこう自動操縦。それ何。両端にこう2個あるのに同時に収まるんですよ。でこうさあそれでいったんや。だから人間ならこうやらほら人間がこうやりますけど、バンビなんて言うてもアホですからね。分かれへんわ。手出したこう手出したって分かんない。まあ分からん。でガーッいったら頭触れるぐらいのとこまで来たんですよ。ガーッて掴もうと思うんですけど頭にこう当たるぐらいの感じなんですよ。なるほど。もうほんまギリやね。イライラしてほんでこうパーンほんでもうスルスルスルまあ言ってますよバンビが2人でジャングルへ行って浜田さんが毒蛇に噛まれたら松本さんはどうしますか。愚問やと思うんですよ。これは何ですか。だから僕は浜田のことしか考えてへんだから毒蛇が出てきた時点で僕はその毒蛇を許さないです。何俺の浜田の前に出てきとんねん。しかも聞いたら毒を持っている。誰に聞いたんや。下馬評では毒を持って何や下馬評ってもう腹立ってしゃあないだからその毒蛇が出て浜田が噛まれるとこまでまず行かないですよね。噛まれることはないわけや。ないわけですよ。その前に阻止する。もちろん阻止します。それは毒蛇に関わらず何でもそうですよ。俺は何かをするとき、例えばここにある消しゴムを取るとき、これは浜田にとっていいのか悪いのか。なんとでもええ。なんだって浜田でしか考えてないんですよ。青やこいつ。僕はもう朝麦茶を飲みましょう。この麦茶は浜田にとっていいのか。おいええわ。僕がたまに行くビデオ屋があるんですけどね、そこのビデオ屋のアダルトコーナーにね、誰が借りんねんっていう AV があるんですけど、これ一回見てくれへん。俺はねもうびっくりした。それは常に借りられんと置いたのずっと。いやそれは誰も借りないっすよ。あいつを例える言葉はこの世にない。これびっくりするで。違うやん。普通 AV ってほらパッケージはめちゃめちゃ綺麗に写ってて実際見たら何やこれっていうのが多いじゃないですか。そういう意味ではもう出任せなし。おらね。おい待て。ほんならお前見とんねんやないかそれ。じゃあ中は見てへんわ。借りてへんわ。出任せなしいうことはお前実際見てるみたいな言い方やないかそれ。違う。あれは全部モザイクかけなあかんって。もうずーっと最後まで全部モザイクやな。そんなもんここがどうとか
かね、いやもうここ映せ、ここにかけろ、ほんまにね、俺なパッてカウンターパッて見て、もうほんまに紅茶ガチャーン落としたの。自分の家やないんやからビデオ屋やろ。で一回も俺もう出たんやビデオ屋、まだ戻ったもん。まだ見たなったんやまた見てみたなったんや。一回もまた来ますわって言って違うともっぺん見て、もうねこれね一回ね行こう。まあ板尾も一緒におってんけど、板尾はねこんなわけないって言うこれ監督ですよって言うなんで監督がパッケージに載ってんの。関係ないやろそんなの。でねシリーズもんなってんねやわ、この 6シリーズぐらいの中の2つは目も当てられない。一人はねモンタージュあるやろ、モンタージュ写真、モンタージュってあれ4分割になってるでしょ、明らかに1枚多いんですよ。そうないよ。頭あるでしょ、目あるでしょ、鼻あるでしょ、口あるでしょ、これで大体モンタージュですよ。頭あるでしょ、目あるでしょ、鼻あるでしょ、なんかあるんですよ。ほいで口やねん。肌色の何かが1個あるんですよ。余分なもん。余分なもんが、そして口が来てるんですもん。あれは誰も借りへん。だって手にも取らんやろ。お前はとりあえず見たんやろこうやって。いやほんまにねびっくりしてね、マジでどう見たらええんか分からへん。松本さんに質問です。はいはい。なぜ旅行に行くと行きにはカバンに全部入っていた荷物は帰りになると入らなくなるのですか。ぜひ教えてくださこれどう思いますか。い。いやなんで土産とか買うたら増えるから当然入らないじゃないですか普通はね。はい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 。そういうことじゃなしに。何ちょっと待って、そしたら、僕は、行きの荷物が行きは入ってたのに帰りは入らないのを、まさか俺はそのお土産を買ったからやとかそんなことを言うと思ったんか。たまに言うやん俺はそれ何やの。それはないわ。今の何やの。ちょっと顔赤なってるけど。顔赤なんだったらやめなあれ。って今の何やの。てるかなあ流行らそう思ってんの。顔赤なってんけど。なんやほいで。そういうことじゃないでしょ。だからまあちゃんとこう入れてきたのに、帰りは入らなくなる。はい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 。これはなぜですかという質問でしょこれは。そういうことほんまありますよね。だってねむしろ減ってなかったらおかしいわけですよ。それは何ですか。なんでですか。いや聞いてんねん。例えば歯ブラシセット持っていきますよね。向こうで歯磨きますからチューブは多少なりともへこむわけですよ。細かいことで言えばですよ。でもそれかってなんかケースに入れてるんじゃないんですか。でまあいいですよ。下着でもそうですよ。やっぱり汗を吸ってますからしなっとしますから、最初はふんわりしてたんもやっぱり多少ふんわりって下着多少ですけど、下着ごときであんただから増えるよりはむしろ減るはずなんですよ。でも入らない。これどういうことなんやっていう話なんですよ。同じ量のものがなぜ増えてるんかっていう。いやいや松本さん教えてください。じゃあ言いましょうか、はい、結局ねカバンの中にねその思い出が詰まっとるわけです。今日臭いなプンプンするわヒュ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 からいやでもそれはありますよやっぱりどうしたって。いや思い出はありますよそれ旅行行ったら。そうそう楽しい思い出がね。それは当然あります。どんどんそれを詰めて帰ろうという気持ちがねどうしたってこうカバンを大きくする。あともう一個考えられるとしたら、お土産お土産だけやんけ結局お土産やねんから何やの。
この間ね、鍋しょう言うてね、木村の家で鍋してましたってさ、やっぱり鍋やでお前それ寿司と一緒やん。おほほほ誰やんそれ誰やん。あ、これ僕ですけどもね。お前がおほほほお前も言うてたわけですよ。まあ映画まあまあね、みんな笑ってたわけや。みんな笑ってたわけですよ。トゥルルルトゥルルルって私携帯になりまして、はい、もしもし、あっこやけど、出たー、もうですよ、もうね、もう警報鳴ってますよ。なってますよ、もう黄色のパトランプガーッなってますから、もう会いたいねーと思ってましてね。ちゃうねん、木村の家ってな、携帯入れへんはずやねん、入りにくいはずやねん。そりゃ強引ですよ。いや、やつの電波は入ってきますよ。メモリ1しかつけへんのにね、あんま書かれへんねん、あいつのとこおったら。関係ないんやな。ドーンどけどけってなるから入ってくるから怖いわ。何してんの。ちょっと今鍋やってまして、もうまさに今始まったとこなんですよ。ほんまもう食い終わってたんやけど、ほんまかいな。ほんなら行くわ。出た。コンパしてますとか言うたら、ちょっと私も行くってなるでしょ。男女ちょうど数を追うてんのに、あれ来られたってね。男一人増えるだけや。男多なってまうからね。そりゃそうや。そやろ。それも困るから、いやもう分かりましたわ、行きますわ。お前早おいでや自分ら。まあそうなんですけどって言って、もう弱いな、もう。切っていきますって言って、六本木ですか、はい、15分ぐらいだったらトゥルルル、遅いな。あてやって言うてないやろ。言うてないけど、あ、はい、ごめんなさい、すみません、いますって言って、これでも下っ端や。う着いたらもうカウンターにも誰とおっちゃんとね、おっちゃん同士で。おっちゃん同士で、おるわけですよ。今までね、俺は狙われてんちゃうかって言うてたやろ。あんなもんあくまでも予想やな。もうはっきり分かった。カラオケ歌うって言い出したらこれぐらいの距離やで、俺は秋夫や、このぐらいの距離で「あらから欲しいあらから欲しい」それお前見ながら。すごいバイタリティーですよ。それバイタリティ。それバイタリティかな。うそー、もうあげたらええ。ほいで帰りのエレベーターでも自分なんや、彼女の一人もおらんのか、なんでですか、こんな朝までお前が呼んだんだ言うてへんけどね。言うてへん。それは言うてへん。いや早く来てーんとか言うんですよ、たまに電話で。ニューハーフやん。男や言うてるやん。松本マジックという文字芸がある松本さん。どうか松本マジックの一つだけでいいので教えてください。僕は大体女を口説く時はマジックから入るタイプなんですよ。ベタな男や。それおっさんやでよ。何個あんの？一つだけでいいって書いてます。いや、それは4つはありますね。たったかい。でもそれでももう十分一般人は納得しますからね。驚く。もうすごい、なんで消えちゃったのっていう。消えんの方がいいな。もうなんで消えちゃったの。何がいいな。いや、それはいろんなもん。そうですね。じゃあねえタバコ。誰に言ってんの？誰に今誰にタバコあります？ありますよ。ちょっと待ってください。いや、なかったらええで。あるがな。無理かいな。いや、今 AD がはい。まあ飲みに行ったりなんかするとタバコとライターは常に、それはもう絶対ありますから。セブンスター。違うんかい。いや多分大丈夫ですわ、セブンス
お前それで理由にせんといてやセブンスターやったからとか何がやねん言え。いやいや何がやねん。いやいいですセブンスターでいいです。いやいいですじゃない。いやいつもやってんのな。じゃあもうほんならセブンスターです。セブンスターが一番いい。ええな仕事中に何してんの。待ってよ、何もまだしてない。丸見えやん。何や手首返すと。まだ何もしてへんがな。手首を返したからね。明らかに隠そうとした動きやからね。まあであんま後ろとか回らないでください。種とかはやっぱありますから。はいはい。いいですか。まあめっちゃおもろいわ。青やこいつタバコ吸うとんの。じゃあどうなんねんってそれ。何がどうなんねんこれ。どうなるって？それを言うたら種明かしになる。隠そうとするんじゃないよな。隠せへん。そんなもん。隠すっちゅうか消さなあかんねんね。お前らは隠してたんやね。誰に聞いてんの。できへん今。なんで。ごめんほんまごめんほんまごめんほんまごめん。もうこけへん。どうしたいの。入れたいのか。幼少の頃から数々の猛獣たちの背中を乗り続けてきている松本さんですね。今までで一番乗りこなすのに時間がかかった動物は何ですか。ちょっと待って、はい、まず聞いとこう、はい、今までどういうのに乗ってきたん。物心ついた時にはサイに乗ってましたわね。でその前は何に乗ってたんかっていうと、それはその頃の写真がないんでわからないんですけども。サイ以外は覚えてないやな。覚えてますよ。だから物心ついた時はサイでしたから。だからそれ以降かってほんな覚えてるいうことやんけ。それ以降は覚えてますよ。何自分怒ってんの。泣いてんの。いや誰が泣いてんの。怒ってるわな。怒ってんの。じゃあサイから始まりましたね、僕の人生はね。物心ついた時はサイ乗ってたんですよね。サイに乗ってましたね。でその前はまあ覚えてないわね。でもほんならサイからこっち。あ、前はもうええんかいな。お前覚えてんねやろ。違うがな。サイの前を覚えてへんねん。サイの前を覚えてんねん。サイからは覚えてますよ。だから俺それ言うてねえ。何をエキサイトしてんの。サイの前はええから言うてねえ。サイの前はそっから行こう言えって。前って前じゃなくて前かい。それが分かれへんから。何がやねん。サイより向こう。もうええ、もうこっち0歳や。こっち0歳。この辺はもう全然覚えてないよ。その0歳とまたサイが分からんよ。こっち赤ちゃん。赤ちゃん、はいはい、赤ちゃん。赤ちゃんサイ。いやサイ言うたらあかん。サイ言うたらあかん。赤ちゃんな。赤ちゃん。でもこれ物心ついとんねん。サイです。サイやん。はい、サイです。こっからこっちを教えてくれ。こっから何を乗っていったか。そういうことやん。これ物心ついたんいくつやねんこれ。まあいくつでもええわもう。18。18？まあええわ18やわ。18以降教えてくれ。これやっと分かった。何を言うてんのかな。3位にはあれはね2年20歳まで。20歳までサイ乗ってて。ほんで何乗り換えたわけ。サイ何に乗り換えるっていうね、まずなんで乗り換えなあかんねんっていう。そうでしょ、それを言わないとなんで乗り換えたかわからないじゃないですか。まあ簡単に言いますよ。ほんなら2年も乗ってるとサイとねなあなあになってくる。最初の乗られてるっていうこの燃えるもんがもうないんですよ。
ああもう最初の頃はこう暴れたりして暴れたりして、俺は乗ってるでっていうのもあったし、向こうも乗さしてるでっていう、なんかそういうこうサイと俺とのぶつかりみたいなもんがあって、あったわね。わざと向こうもこうやってみたりとか、でもお前は落ちそれひんと。にこう誰が落とされるかいみたいな、なるほどなるほど。なんかそんなすごいいい感じやったんですよ。はい。いいユニットやったんですよ。ほお前どうせ乗るんやろ今日もみたいな。う。もうなんか当たり前になってきた。もう朝なって当たり前のように玄関にこう待っとるわけですよ。それを僕はすごく変えたかったんですよね。なるほど。そんな自分が嫌やったんですよ。はいはい。よくわかります。もうまあ失恋もあったしね、その間。誰が？お前が？いや僕とかもサイとかもそんなんもあって、あお互いな。そんなんもあってもうちょっともうやめようやと。でサイもなんか聞いたら僕も他に乗したい人いますみたいな。ほなちょうどええがな。理由は分かった。はいはいそっから何に乗ったんやっちゅう話。それからまたその新しいサイが来ました。サイ？また全然違うサイやけど、これは半年ぐらい乗りましたかね。でもなんかもう僕とこ来た時からもうなんかもう疲れてましたからね、だいぶ。前の人の癖がついてたから、ね、どうもこっちにこうやってあるある。これなんか前のやつの悪い癖やなっていう。やっぱりトラとかライオンとか系統っていうのは乗りにくいんですか？あれは乗りにくいね。でも乗ってきたわけでしょ？まあ乗ってきましたね。すごいですね。例えばそのサイの時はどれぐらいでもう完璧に乗りこなせるようになったんですか？まあ2ヶ月。でも2ヶ月かかってんねん。2ヶ月かかります。ライオンはあれ半年かかりましたですかね。かかってるねかかってるね。たてがみ掴んだら怒られると思ったんですよ。あ自分がかいな。俺がだからこうやった時ここ掴んだらあかんと。そうあかんと思う。俺は勝手に思ってたんや。なるほど。ほなある時に自分たてがみ掴んだらあかん思ってんちゃう自分乗りにくいんじゃんっていう、もしかしたらたてがみ掴んだらあかん思ってんちゃうなるほどって言われたんで、いいんですか？いいんですか好きにしたらええがな。怒ってんねや。これ怒ってんのかどうなんかよくわからない。まあ映画まあそれでもう半年ぐらいかかってるわけでしょ？はいはいはい。で一番時間がかかったのは何ですかと？まあね、ライオンの下りの時に考える時間よりもどっちか言ったらこっちに気取られてもうこうぶっちゃけた話。そうやね今ねこっち今スムーズにいったからね。そっか。まあでもないことはないんですよ。教えたってや言うてん。じゃあ言いますわ。アマリリス。楽屋にいる時はいつもワオワオ僕は時たま彼女を浮気相手の女の名前で呼んでしまい非常にヤバい雰囲気になってしまいます。名前を呼び間違えないうまい方法はないですか？絶対複数の女と付き合う時は名前で呼んだらダメですよ。まずね、なるほど。恵子とかよしことかもう言ってしまうと、もうこれは間違いの元ですから、統一するんですよ。何でもいいですから。例えばそうですね、ニキータ。2人だけの呼び名みたいなのをつけるわけやね。もうどこ行ってこっちのやつもお前はニキータ。絶対に間違わないですよね。なんでニキータ？ニキータ、それからいろいろありますよ。フォーエバー。意味はわかるわな。フォーエバー。統一さすんですよ。これはもう絶対そう。僕はまあこうぶっちゃけた話、まあここだけの話、お前としか絶対言わない。なんで半笑いやねん。いやちょっと照れくさいなと思います。まあでもお前って呼ぶんがね一番いいんですよ。呼び間違いはないわけや。そう。ほな相性をつけろ。相性をつけるんですよ。相性ニキータ。ただ一つだけ問題があるのは、このニキータってつけた時に、それが何かでバレた時にですよ、三角関係で、3人で話し合いをせなあかん時に、いやそれニキータわかるけどニキータの気持ちもどうもうその状況の時はな名前でいこう。お互いムカついてしゃあないから。こいつこの子にもニキータにニキータわかるけどこっちのニキータの気持ちもわかるやろ。言ってるおニキータ
お前なんて呼ぶの？例えば嫁のことはなんて呼ぶの？あ、それは下の名前で呼びますよ。よく人通りの多い道に自転車を止めておくと、戻ってきた時にカゴの中にゴミを入れられていることがあります。ありますね。そのゴミをわざわざ捨てに行くのも腹立たしいし、腹立たしいですね。かといってそこに捨てていくのも気が引けます。はいはい。こういう時どうすれば一番気持ちよく人目にも美しく見えますか？まあいろんなパターンが考えられますね。はい。まず一つは、無視をする。無視言うたって。わが乗ってるチャリンコの前にゴミ入ってるんですよ。乗りツッコミでその場をしのぐっていうやり方もありますね。誰も見てないわな。もうそのまま乗ったままバー帰って、今日はようさん買うてきた、そうそうこれもか違うわっていうやるっていうパターンもありますよね。でもそれ持って帰ってるわな、ゴミを。でもそんなことはありえないわけじゃないですか。なんで直せなあかんねん。いや、そりゃそうです。話ですよね。そりゃそうです。そう、ゴミどうしたらいいん？まあね、今日お客さんこれ何でいらっしゃるかわからないですけども、個々に自分、私ならこうするわって考えてらっしゃると思うんですよ。きっとね、お客さんも一人ずつ。それでいいじゃないかと。何も解決してへん。どうしても僕の意見を聞きたいのなら、それはもう簡単な話ですよ。はい、ほんならそれは言うたってくださそれを言うんですか、僕が。い。そうですよ、それ聞いてるんやかただでら。なんぼ欲しいねん。まあいいですか、はい。自分の自転車をもうゴミ箱扱いにされたわけですよ。そうですよ。これはひどい話ですね。そりゃそうですよ。自分のチャリンコですからね。山ほどゴミ入ってるんですよ。そうですそうですそうですよ。そうですともええこと言うてるよ。いざ乗って帰ろうと思って、ね、カバンも持ってるわ、入れよう思ったら何やこれ、汚いなあ、これ持って行って向こうへ捨てる、なんで私がせなあかんねんと、かといって、これも忍びない。さあどうしよいやう。イエイやな。イエイよ。俺お前背伸びたんちゃうか。そんなことはどうでもええから。これなんでやねん。ゴミをどうすんのやっちゅうねん。こうカゴのゴミを。そんな言い方すな。なんちゅう言い方すんねんお前は。優しい言えへんもっと。カゴのゴミをこれどうすんの？え？カゴのゴミをどうすんの？大阪弁で喋るな。これカゴのゴミこれどうしたらいいんですしょうかね。カゴのゴミをね、じゃあ言いましょう、はい。もったいぶったけれども、はい。ああ松本やっぱり閉めるとこは閉めるなとそれ誰やねん。思わしたるやないか。もうほんまお願いします。思わそうやないか。はい、もうここまで引っ張ったんやから。な、思わせるなら思わそうやないか。いや、思わせや。思わせられるのかと。ゴミどうしましょうこれ。人のゴミやけどね、これは。人のゴミや。これは人のゴミやで。誰やこれ。誰やねんと。なるわね。なるなる。ほんま芝居たろかと。芝居だろうかと。わしの自転車のカゴはゴミ箱やないっちゅうねん。ああ、そうや。言うたらなあかん。わしの自転車のゴミはゴミ箱やないっちゅうねん。ああ、2回目。もうええわ。今まで終われるかな。先日インターネットをしていて医療関係者から得た極秘情報なんですが、はい、松本さんが毎月体の限界ギリギリまで献血をしているのはなぜですか？お前献血したことある？あるよ。やって言うからええで。お前がなそんな人のためになるようなことするわけなんでやそれは嘘やねん。いやほんまやわな。やってくれ。何や言うたら当て逃げしてるお前がや。なんでや。何か言ったら当てにしてんの。ほとんど毎日当て逃げんのお前青か。同じやつに2回当てたこともあるお前。それぐらいまんべんなくもう当てていったお前がや。そんなわけあれへんがまんべんなくてない。な。なんでそれ頼まれて？あ、そうですか。なんで毎月そんなギリギリまで献血するんですか？人間の血のギリギリって知ってます？分からん。
お前何 cc 取られた？知らんよ、そんな覚えてへんよ。何やねんお前は。あ、俺のあれでその上かぶそうとしてたよ。ちょっと多めに言うとこそういうわけやないけど大体行くとね 200cc 取られるんですよ。あ、そうなんやね、200。ほんま？だからお前も200やったと何思う。 400やって言ってるやん。ちょっとあれの人はね、あれって何？ちょっとあれよ。タフな人がね400タ取られる。フって僕はもうすごかったですからね。ほんな普通の人400。はい、僕もヘクタールだってその献血者の人たちにヘクタールって呼ばれてますからあだ名ついてますから。また来たでヘクタールしょぼいやだね。ヘクターって呼ばれてる。青やこいつ。だからなんでしてるか言えってんねん。それヤクルトが欲しいからこうたるわ。もう献血するのやめもう。俺がこうたる。そこまでせんでも。いやいや相方にこうてもうたヤクルトと献血してもうたヤクルトの味が一緒やと思うなよ一生懸命バイトしたお金と拾ったお金とでは重みが違うやろ。その話をお前に今叩き込んどんねん。重み言うてみ。重みって言うてみ。重みって言うてみ。恥ずかしいわ。ええから重みって言うてみ。重みって言うてみや。おう。なあ。レコード大賞作曲賞を2回受賞している松本さん。46年と57年ですよね。はい。8歳やで。天才天野街道って大したことあれへんからね、天野街道って。誰が歌ったの？まあ演歌ですけど。あ、演歌なんや。演歌でした。それなんていう曲で？あんてえ？あんてお稲荷さん。お稲荷さん。お稲荷さん。なんていう人が？車田義人。え？何？車田義人っていう演歌歌手でしたね。車田義人？どんな感じ？ちょっとサビだけに。それはないでお稲荷さん。それ何やねん？サブタイ？いやサビに C？ C です C です。あ、それはないぞお稲荷さん。それはないでお稲荷さん。ご飯が入ってると言ってそれはないぜお稲荷さん。あおちゃうんか。何やそれ。あ、でも作詞さんあんたやないからね。ああそう僕怒りましたよ。何やこれと。はよ言え。わけわからんわと。はよ言え。お前今困ってたやないか。でも曲でカバーしましたから。まあまあね。あと何？46年と57年。57年。57年。これどういうやつ？これはねアイドルでしたけどね。はい。なんていうこれは曲なんですか？裸足のお稲荷さん。お稲荷さん好きやな。どうでくれやその裸足のお稲荷さん。そりゃないぜ。歌詞変わってないやんか。10年以上の前の歌の歌詞が変わってないやんか。誰が歌ってんのやったっけ？スン・ヨギョンっていう。まあところで、はい。ぜひ感動のメロディーをつけてください。作曲してくれと。はいいですか？はい。人の夢と書いて儚いと読む、夢破れた港に佇む女、あなた帰れと叫べども沖のいさり火が揺れるだけ。ピアノあった方がええねんけど。
今ちょっと今もう作曲入ってんの？作曲入ってんの？坂本龍一みたいやね。やってたけどこの間。何それ何それ。三味線？はいはいはい。イサリビっていう歌にしときましょうか、これは。ああ、いいですね。あはは。あははなんか書いてへんやん。お前、ビービービーっていうのあったやろな、ある調子の。なあ、ビービービーから始まんねやないか。これが俺のアレンジやないか。ああ、もうそれはしゃあない。あはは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 。始まれよ。なんやねん。いきます。お前今の好きよ。あなた。人の夢とか言って。演歌ちゃうのかよ。テンポは俺の勝手やないか。演歌やんか、どう見たってそう歌詞見たら。演歌やないとあかんのかい。いや、ええわ、ほんなら。ほんならええわ。はいはいはい。あ、いいですか。テンポ早かったもそれは。人の夢とか言って儚いと読むララララやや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 夢破れた港にお前それ何のジャンルやねん。超高級バーに行った時、こいつ初めてだなと周りの客に思われないためのメニューの注文の仕方を教えてください。だからやっぱかまし一発ですよ、なんだって。例えばね、ゴルフとかあるでしょ。はいはい。どっかのカントリークラブあ、はいはいはい。バーッとこう行くでしょ。カントリークラブ、はい。ね、もうパーッと行ってもうチンチンって鳴らしてチンチンってありますよね、多分ね。まあまああるわね。こうチンチン90で回りたいんやけど。それはあんたの気持ちやろ。ほなどうぞって言われるわね。どうぞ90で回すことによってもう相手はもう面食らうわけですよ。違う意味でね。下は90上は120で回る言ってやるんです。ダフりたくはないんやけど。いやそれは分かっとるのでみんなそうや。オーナーに言うてやるわ。こいつアウェー。ゴルフの話面白いな。前も聞いたけど俺。ね、でキャディーさんにももちろんこう。キャディーさんにも。目玉は嫌なんやけど。アウェーこいつ。って言うてこいつやる。アウェー。お前が入れんねやないか。そういうふうにそうなんや。かましてやることが一番です。ああ、なるほどね。あとまあホテルなんかでもこうバッと行ってもうまずいきなり外泊したんやけども。勝手にどうそう言われるの。そうするのって今までの客とはこの人は違うぞと。うちのホテルは3つ星だけれどこの人は5つ星だぜっていう話だ。人間として5つ星だぜ。人間として5つ星言わんでええがな。でみんなを集めてコンコンと言うわね。支配人が。 502の松本様、人間として5つ星だぜ。はいってほなこの超高級バー行った時にはって。まあバーもそうですしね、はいまずバッとこうまあもちろん入ってくる時からもう立ち振る舞いからも違うんですけど。ほな入ってくるとこからでいいじゃん。入ってレストラン入ってくるとこからにしてください。入ってくるとこね。はい、ガラガラ。おいおいおい、お前どうしてもこれはしゃあないねん。これはしゃあないねん。しゃあないねん。まだあと2回ぐらいあるから。ごめんね。ごめんなさいね。はい、待ってるで。はい。おいおい、そんなごめん、そんなごめん。もうこういうのはもう3つまでやから。もうあと1個ある。もうほんまごめんなさい。ごめんなさい。待ってるで。はい。ガチャガチャガチャ。
自宅ちゃうし。まあこうなんていうんですかね、こうね、まあこうちょっと斜めなんです。斜めでこうまあできるだけ低く入ったら全然かっこいいことあれへんやん。ほんまに何があるか分かれへん。店の中やがな。暗いから何も持ってけえへん。で何があるか分かれへんからね。でまあできるだけまあ低く、でまあこうガッとこうバッとこう構えますわね。でメニュー。メニューでございます。お、軽いね。別に笑かせ言うてんちゃうやん。かっこええ注文やからほんでなんか頼んでくれよ。ワインある？ございま。ますずワインでかましてやりましょう。ワイン何なの？ワインは何があるの？ってこうね。いやもう全部取り揃えておりますけど。あ、そう。ご要望に。ご要望があれば何なりと。全部あるのか？まあ一応取り揃えておりますけど。赤ワインなんだけども。赤ございますよ。全部あるのか？ありますよ。何を？本当に全部あるの？いやある言ってねえ。気分が悪い。なんでやねん。帰る。ちょっと待って。本番前ギリギリまで野球見んのやめなさいよ。あんなしょうもないもんに。なんでいつまでも野球見んの？今負けてんねん。巨人負けてたんや。お前野球の発祥は何か知ってる？何ですか？どっちことないねんで、あれもともとあれうんこから来てるんですよ、野球。知ってます？野球の「や」は野ぐその「や」なんです。どこがや。いや漢字にしたらそういやー言われたら分かれん。漢字にしたらね。最初は2人の男が言い合いをしてたとこから始まるんですよ。野球なんてなかった時代ですよ。それ日本人？日本人ですよ。あ、そうです。ほんでガー言い合いしてて、分かりましたろ。言い合いしてて、もう言い負けたやつが腹立ち紛れに落ちてたうんこを掴んでこう投げようとしたんですよ。ああやめんかいって言うて横にあった棒でこううんこを打ち返そうとしたんですよ。これ打ったところでピチャーっとなるわけでしょ。そうですよ。だからお前挟まれたランナー見たことあるやろ。ありますよ。でこっちにまたうんこ来てうわーってやってるでしょ。野球のランナーがこんなことせえへんがな。でもこううんこうわーやられてやってるでしょ。わかります？分からん。だから自分らは野球に熱狂するのはいいですけれども、その頭の片隅にうんこゲームやっていうことを。いや構えへんよ別にうんこゲームでも。今はうんこじゃないんですもん。だから頭にうんこをつけようとしたっていうことでみんな怒ってるわけですよ。監督は何やって頭にうんこつけようとしたっていうことでみんなうわー出てきてこうガー言い合いしてるわけですよ。ああ危険球とかね。そうまあその昔に置き換えたらね。そうですよ。まあ今はうんこじゃないから。いやまあ今はうんこじゃないけど、でもボールの中に入ってるのは今もうんこっていう。違うわ。話とかそうじゃないとかいうことは聞いてますよ。誰からや。松本さんが一時ニューヨークのダウンタウンで客に好きなだけ自分を殴らせてお金を稼ぐアルバイトをしていたのはなぜですか？何かの罪滅ぼしだったんですか？あの時はやっぱり金がね中学の時何本取ってたん一発65セント。なんで？なんそんな安いの？いやいやもう一つこう貨幣価値わからんからもう長者の列でしたけどね。長者？いや長者の列。長蛇の列。ああそうニューヨークやったから5セント払ってはいバーン。そうですよ。もう向こうはこれですからもう中学生ですからもう学ランの爪が学生服で行ってたの？学生ですよ。だって中学生中1の時はもう常にピシッとしてこうやってガーやってましたよ。ないでしょそんな洋さんの人間に殴られたこと。ないですね。腫れるとかいう問題じゃないですよ。もうどうなの？ここが切れてくるんですよ。なんや首取れかかってるんだ。
だんだんもうある程度までいったら腫れないですからね。あともうここからピキっていきますから。取れかかってくる。だからもうちゃんとピシッとしてねやってますけどね。大変でした。大変でしたよ。あの時は一番戻りたくないのはいつやねんって言ったらね。小学生の時はけどね。ないよ。バカなやついますよね。これ関係ないのに4回3回でピーンウルトラマンやね。ウルトラハムニだ。お前それ言いたいだけよ。どこやねん、言えもう。すぐ言え。そういうこと言うからややこしいやん。最初から言えよ、お前そんなショップがある言うてよ。めっちゃおもろい。何してんの？なんで俺にバンジーをやらねんの？は？ 3、2、1、ゴなんで俺にお前巨大ギロチンやらそう思わへんねん。人間逮捕バナナ取り人間逮捕バナナ取りするからこれをやらせ言うてんねん。こうなりたいんですか。そうや。お願いします。水中浮きや、スイカ割り。これそっくりやん。そっくり。これ以前やった人間逮捕ですか？そう。岡本ボンバイへ。第1回ガキの使いやらへんでチキチキ何人罰かわからないビリビリコンセントロシアンルーレット対決。山ちゃんのあのやり方の提案が通ってますね。うまいですね。第2弾。でもねしかし山ちゃんもうええやろ。これ見てくださいこれ。すごいっすね。判事くださいよ。なんでやねん。こんな話してるんですよ。会社でしょ。関係ないそんな。判事もらいたいわほんまに。すごい腹やしいまいちスタジオ受けてない。さあ前回ましたね寿司ではいやりました寿司アンルーレット。ルーレット。今回も一緒ですよ。今見てください。100個のコンセント。これはすごいですね。これこれはすごいですね。あらかじめ肩にこのビリビリマシーンがはいついてますけども、まあこれさしてね、ビリビリ来た人がもうダメだと。怖いわ。怖い。この100個の中で4つだけ電流が通っております。
4つ。4ねつ。はい。僕も本当何回もスタッフにも確認取りました、本当にガチやろうなと、もうしょうもない操作は絶対せんといてっていうのはもうくれぐれも言ってあるんで、絶対やる。ほんまただいいですか、4つだけ電流流れてますけど、はいダウンタウンのどっちか1人がアウトになったら、はいもうアウトになったら終わりですから。だから頼む。いや、ほんまもう、ほんまそれアでウトどっちかがアウトになるまでやります。だから順番もすごい大切です。じゃあ今から順番決めますけど、ただ僕どれを指してもね電流が流れない気がしないんですよ今回の対決はビリビリコンセントロシアンルーレット。100個あるコンセントのうち4個電流が流れ、ダウンタウンのどちらかがアウトになるまで行われる。くじ引きの結果順番はご覧の通り。果たして罰を受けるのは誰なのか。ただねなんかやらしいとこにあるでしょ、位置があんなとこにある。1あれでしょ。これなんか意味あんのかなこれ。いやこう分からんね、1ね。分かれん分かれん、これ分かれん。多分松本何番言うでとかこいつら考えてるんですよ。そうですよ。言いそうな数字言いですか。そうな俺の好きそうな数字とかなんか誕生日にちょっと絡めて絶対なるほど。絶対なんか絶対ある。じゃあ俺あの番号避けよう。何の番号やろ。絶対俺もあんねん、俺もあんねん。さあじゃあトップは、はいじゃあ僕からいきます。遠藤翔さん。こんなんもうパッと出てきた数字でしょ。そうやねほんまにこんな時間かかってるのそれでさ。 100個あんで、100個。パッとじゃあ23。よし兄さんあれじゃああれさしてきて。うわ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 もういかにもや。じゃあいきます。23番。 3人。はい行こちょっと待って。でもこれ一発目できたらよっぽど運悪い。いやほんまもう100分の4の中の1個ってことでしょ。ありえないです。じゃあいきます。う。うわ怖っ。いきます。はい。よし。はい行こう田中行こよしよしよし。こんなんまだまだ絶う。田中もうええぞ。いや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 。もうパッと決めてくれよ。はいはい。58番。あ近いとこ行ったね。ああなるほど。数字としてこう、派手さがないでしょ。そうやねまあ地味な場所もなんか場所も地味なとか58に仕掛けようみたいな考え方はしないと思うんですよ。なんかそれはお前の思い上がりや。中だるみの数字やもんね。数字なんかね。よし、58で。はい。もう来ばい。あんますよ、ほんまこんなん。来ると思うわ。大丈夫やろ、58そうやろこんなん。いきます。いけもう田中行ってくれ。一個田中行ってくれ。田中行け。マジかいや。じゃあ、抜けや。もう罰ゲームで。お前ね。特別枠。 1回目だから、1回目だから。 1回目だけど。あれ、これちょっと。次俺それやろう思ってたのに細かいな。この4つが嫌なんですよね。なるほど。これでも確率から言ったらですよ、はいこのうちの1個あるってことですよね。そういうことでしょ。確率の問題ですよ。確率4問題ですけど20だって4分の1じゃないですか。あ4分の1か。25分の1です。あ25分の1か。全然違うじゃないですか。 25個並んでたら分かる。25個の全然ちゃうやん。何の計算やねん。らしくない店。ちょっと待ってくださいよ。これで松本さんでやったら終いや、わりやからね。もう、やったら終わりだ。それはほぼいいですよ。それはもう絶対嫌やし、なんかその番組の今週のこのオンエアもなんかスカスカですし、もう最悪ですよ。それはもう僕は本当タレントとしてそれはできないです。それはダメです。うわどうしよう。うわもうでもこんなの言うててもしゃあないもんな。そりゃそう。そりゃ行こう。もうパッと行こあ、もうかなりビビってますね。めっちゃビビってきたわほんまに。う。罰が嫌なのかどうしようビリビリが嫌なのか。僕ね4いきます。わあそこ行きますか。あんまりこうね、いい数字ではないですよね。日本ではな。 4っていうのはね。これ直接言ったら来るってこと。そりゃ来るやろ。うわ嫌やなそれ。さあ、4番刺しました。さあ、来た。来い。ちょっと来い。いや、これは。来い、松本さん来い。すごい来そうやもん。いやめっちゃ怖いでめっちゃ怖いで。ほんま来そう。このようあんなさっさとできるな。めちゃめちゃ怖いですよ。怖いですよ、もう。怖いですよ。いきます。行け。あった。決まれ、決まれ。もう、すっごい。
回すんか。まあ確率まあまあそりゃそうですね。これできたらよっぽどやそうですよ。もうどれ以降は一緒やねんけどな。インスピレーションですねこれねパッと。これでも27。あそこなんかね電流がゴッと流れてる感じ。すごい電流が流れてるような感じがするんですよ。来い罰ゲームできへんぐらい来い。それあかんがな、ほんまそれ。それ体言わしとるがな、俺。そのさじ加減ぐらいできるやろ、お前ら。ちょこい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 。ちょこい。来たほらいやまあ回るか。まあそうか。そうなったらそうなるか。そう簡単にはね。いや、じゃあ、もう遠慮せんでいいわ。もうお前言っとけ。いや俺こんなんいっつも一番やからな単の全巻そう。いや、じゃあ、そうですね。例えば山崎1とかは11呼んでますよ1。なんで僕そんな冒険せなあかんのですか。1でも俺どうやいや、違うよ。それが冒険と取るかどうかやろ。いや分かれへん1は冒険でしょ。1と100はいやでもねざっと俺来てないと思うんですよね。ちょっと高すぎる。俺もあんな高いとこにやらないと思うんですよね。いや俺スタッフがね逆の逆でありえると思いますよ正直1と100は。ほんまに。じゃあ次行ってくださいよ1。これスタッフ的に無作為にやったのかはい。どうなんのあ考えがあってか。考えがあんのこれ。でも前の寿司の時かってそうやんか。あれは考えサーモンに全部。そうそやそうや。ということは今回もね当たりちょっと固めてる可能性があるんですよ。俺もそんな気がなるほどなるほど。あれやらしやろ。ここ大丈夫やな。もう住んでる人やから。やったー。それは余裕や。いきます。何も疑ってない。いけ。なるほどわあね。一回りしましたね。戻ってきた、戻ってきた。さあ2周目さっきのね固まってるで言うと、この60から65の間に意外と3つぐらい入ってるような気がするんですよ。なるほど。俺もそんな気する。 6分の3。俺すごいド塊があるような気がするね。ガーンと固まってる、せやろか。今さってこれ全部そうやったりするかもしれない。ありえるな。ひょっとしたらこの4つっていうルールすら守ってないかもわからない。はい、じゃあいきます。もう全然こういう固まったとこじゃないこっち側サイドいきます俺、81番いきます。81番81だったな。そううわめっちゃ知りたいわ。さあめっちゃとりあえず誰かがなったリアクションみたいな。見たい。それみたいじゃあその怖さがあるからもうじゃあいきます。遠藤はもうええやんか言っといたら。そうやんか、遠藤は。遠藤は何遠慮することあんねん、おい前。やいやもうほんまほんま。青か。罰をこうやらす側の気持ちをもうしてしまってるんで、もう気持ちよかったんであれ本当に。若干噛み具合が。そうですね。何を言うとんのこれ。なんでそこで。いったったらええねん、いったったらええねん、遠藤いったったらえ腹立つねんもう。ああ来たか。よし大丈夫。93番とかいったのかな。えねん。あ、これな。あええ感じやな。あっちサイド。あっちサイドあんままで行ってないでしょ。あんまり言ってないなみんな。はじゃあいったったら。これ大丈夫ちゃうかな。い。93番。93番いきます。させやはよ。何をずっと93番。 93番いきますよ。もうほんま田中行けってほんま。もう頼みますよ。もうお願いしますよ。これな田中行っても俺らには関係ないっちゃ関係ない。そうですよね。いきます。田中遠慮すんの。でも一人の罰は嫌なの。一人は嫌なの。だから行って。行ったれ。来い。はい来い。もう何もう学習能力ないな。これに寄った。そう集中しすぎやん。もう松本もうええよ。いやいやここで終わらすわけにもまだいかんでしょ。それは。大丈夫やってもうわこれね。もう平行つけるからもう頼む。もう全然わかんないですけど71番。
71？あれかあれちょっと怖いな。高めのところにあってだから74は行きたくなかったのよ。なるほどね。1個下や。うわ怖いなでもやっぱなんとなくでも硬いあんたみんな一緒やん。してるからしてないわ。電気してたら硬いんかい。硬いって絶対硬いもん今までと違うもん。大丈夫やん。怖い。ああもういやいやこれほんま心臓にも悪いし。お願いしますよほんま。いきます。声狭いとあかんちゃんこれ。これでもう行ってええねんで。遠慮せんで。遠慮せんで。うっそん。分かったわ、さすが分かっとんねん。腹立つわ。ほんま怖い。もう変な汗出る変な汗出る。めっちゃこれ汗出たらあかんのちゃうのでも。浜田さん決めちゃってください。もううっとうしいわもう。いやでもまあこれ早く行けよお前らボケ。やっちゃってください。ぴゃっぴゃっぴゃっともう決めちゃってください。いけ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 。固まってる。誕生日とかベターなんいけ。さっき言ってた番号って何でしょうね。あれ避けようって言ってたよ、浜田さん。一つ。なんやろな。なんかあいつのラッキーナンバーなんじゃない。いやラッキーナンバーっていうかそれ好きな31。あ31か。はあまあもうコールしたからあれですけど、はい隅の横行くいうのはなかなかのもんですよね。いや、僕ね、あれ、一番初め思ったのは31。でもなんか変な感じがしたんですよ。お前ら何言ってんの。まあでも俺はやっぱり隅の横はあんま行きたくないよね。決めてください。決まろものすごい電源流れろ。う決まろう決まろう決まろすごい。ものすごい。決まるような気がする。もう大丈夫やろ。女子医大運ばれろ。ああまあ近いかな。女子医大運ばれろ。いきます。お願いします。いつ？この後山崎も順調にクリア。まだ序盤戦とはいえ5人の間にただならぬ緊張感が張り詰める。そして迎えた5巡目。あこの4つ並んでるでしょ。おいけいけ。全部させ。4連続チャンス。あいいよ。4回やらしたね。4回出す。四つ股ソケットでこうやって一回それいいそれいい。 4点買いみたいな。それいいそれ。チャンスとかないですよ。そういうことじゃなくて俺ね21いきます。21。これね俺好きな数字やねん。もうぶっちゃけ言う僕の好きな数字なんですよ。あそうなんや。はいあえていけ。英語だったやん今までそれで。ありました。ないねん。ないじゃあいきますいきます21。いけ。いけ。もうエンドいっとけ。ここでいっとけ。全然大丈夫。そうか。よし行ここの2人で終わろう。う。13番。あれ？マジ？はい。僕初めて少年野球チームに入った時の背番号が13番だったんですよ。完全レギュラーちゃうやん。っていうかまあだからなぜそれを選ぶねっていう話なんですけどね。 13いく。 13思い切っていこうわ13もなんかまあ不吉な番号やからね。まあね。う。いきます。そろそろ来ますよ。いやもうほんまやもう俺ほんまなんかもう頼むほんま言って。いやだからお前ら西武に酔いすぎやねん。お前セーフとかせんでええからそんなに酔いすぎやねん。掃除機の生まれ変わりか。僕ちょっとムカついてるんですよ。僕9月8日生まれでしょ。98。なんか98だけなんか妙にあんな上にあるんですよね。なんかちょっと作為的な匂いがするでしょ。でもそれだけやったら逆にそうなんですよ。だからセーフなんかなと思ってるんですよ。声出せよ。何言ったんですか。なんで言った。今飲んだから。セーフなんじゃないかなと思ってるんですよ。
なるほどね。まあね、それはねちょっと分かんないですけどね。あんな上にまでけえへんって高く食ってるんですよこいつら。なるほど。邪魔くさがって。なるほど。まあそういう考え方ありますからね。そうでしょ。なるほど。ここまで面倒くさいことしてきたらすごいですよね。なあれなんか来てるっぽいな今手にビリビリってきたような気がする。じゃあ絶対来てますよ。じゃあ絶対来てますよ。びっくり。もうこれで終わらせてくださいよ。お願いします。お願いします。お願いします。なんか嫌な匂いがプンプンしてるな。もう体に悪い。するからですよ。なんかもうぬくいの出てるもん。出てないわ。電気を。いきます。どうして牛の鼻には丸い輪っかがあるんですか、教えてください。どうもお考えになりますか。いやでもあれはあそこを持って連れて行ったりするじゃないですか、引っ張ってそのためにつけたんでしょ、人間がパカンと穴開けて。いやいやそんなことないです。僕昔牧場で牛の出産シーン見ましたけど、輪っかついて出てくるか。これはないわ。だって交尾してる時もつけて交尾してるわけですから。いやつけて交尾してんのはかまへんねん。なぜ出てくるやつが輪っかついてるの。いやそれはもうずーっとついてますよ。ごめんなさい。ただね僕この話をね進めていくに従して当たってそうそれ輪っかってなんで輪っかと決めてんの。いや丸い輪やから輪っかでしょ。輪ってなんで見えんの。半分しか見えてないやんか。でもさ、もうこんだけやん見えてないのは。見えてんのは思いっきり輪っかやん。違うじゃないですか。こう輪じゃなくてこう刺さってるかもわからないよね。でも入れてるだけやったらここ引っ掛けて引っ張ったのズズズズってそれはいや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 怖いね。いやそんなことないそんなことない。なんでよ。こういうヘアピンみたいなやつをねグググググググッと刺してて、ほんなら刺したら背中がどうかから出るでしょう。そこをキュッキュッて曲げてる。そんな虫見たことない出ててキュッキュッて曲げてるいやそれはちょうど黒の部分やから分かる。白のとこに出てもうたらもう一回刺し直し黒のとこやったら黒やから分かりにくいだけ。なんでそんなここから刺してここまで長く入れる必要があるわ。違うやんけ。俺が言いたいのはそういうことじゃないねん。輪っかは輪っかやで。でもそうかもしれんやないかっていうことを俺はお前に言いたかったし、だからお前らね見たものをねなんとなく見えへんところまで勝手に。でも牛の近くまで行ったら明らかにこっから穴開けてこうついてんのは見えるわな。じゃあ聞きますけど、あなた牛の近くまででどこまで牛の近くまでなあ。いやこの辺までは見た。もうそんなん全然近くじゃないやん牛にしたら。でも鼻は十分見えてるやん。あかんそんなん絶対あかん。なんでやねん。あかんほんならお前はどこまで寄ったことあんねん。俺はめちゃくちゃ寄ったことがあるよ。お前じゃあ俺がめちゃめちゃ牛の近くに寄ってんのを想像してみる。それよりも寄ってる。大体はこの辺大体はこの辺やん。ほんならお前はどこまで寄ったんやっち。俺はもうものすごいとこまで寄りましたよ。本当にものすごいとこまで寄ったって、ここで見たって、輪っかは輪っかやから。俺はお前のことをそんなに好きじゃないけどだからといって言うてるんじゃないよ。お前とは付き合い長いけどマイルドセブンライトよりお前との付き合いの方が長いけど、でもそれは違う。ごめん。違うそれはみんな分かってる。みんな輪っかっていうの分かってる。輪っかは輪っかなんですけどね、僕が近くで見た時に輪っかでしたよ。でもね輪っか言うてん今。輪っかと決めつけてることが僕はものすごい腹立ったから今日はほんま全員やりますよ。何をパンツ脱がしますよ。うわ全員のパンツを脱がすことを今決めましたよ。全員のパンツを脱がして隣のやつの口に入れていきます。今までたくさんの名曲を世に送り出してきた松本さんにお願いです。私はもうそろそろ羊羹夫妻に飽きてきました。だから新しい出囃子を作ってください。
いつからこのシリーズが始まったのかそんなもん誰かに頼めよなんで俺がテーマ曲作らなあかんのっていう話じゃないですか。だからほら一番最初にそれ言うた時にほら、たまたまジャンキーが作ってくれたやん、誰か作ってくれるやつ言うてくれ言うたらそうですよね。ね、だからまあできたらまあ、まあすぐっちゅうのもあれやから、例えば年明けた一発目の絵やから、っていうか別に今ここでやってもいいですよ。マジっすか。今もう作ってくれんねやったらね、おお来たな。これでほなこれでじゃあレコーディングを一発 OK でいいですか。全然いいですワンツーワンツーははこんなどんな感じなんですかね。ちょ音だけでええから。わかりました。ワンツー大丈夫 OK。 はまり僕いつも思うんですよ、笑い声が入るでしょ。そらあかん。これものすごい嫌。すいません。どこのレコーディングに笑い声が入るの。そらそう。岩崎宏美の万華鏡やいう話。岩崎宏美の万華鏡機嫌損ねたら大変なことになる。おそらくね、僕もまだ歌ったことないから分かりませんけど、多分20分ぐらいになるんです。出囃子やからまだ幼少の頃から嫁に行くまでの話やから誰がやねん誰がやねん。もう出囃子やからその間やからこれちょっと邪魔やな。すいません。お前コーラスとかやれよちゃんと。どんな曲かも分からへんのに。ジャズこのフリージャズよ。楽しなかったら俺嫌やねん。音楽って楽しいもんじゃないの。楽しいもんじゃないのか。楽しいもんだよ。乗ってる。イエーイ。乗ってないのか。いや乗ってる。言ってるの。いやお願いしますよ。ちょっとね風でね鼻がズルズル言うのでそれだけがちょっと逆にええな思ってるんですけどね。9だけちょうだい。9だけ。はい。でも今してまっちゃんベイベーはいはいまっちゃんベイベーまっちゃんかわいいまっちゃん全部引き声出てへんしまっちゃんベイビー言われてもはいはいって言えや。出囃子やで。そうですよもちろん。ちちゃんといけて今からもうちょっとガーッと上がってくる。ほんまかいな。止めんなよお前早いねん止めんのが。ごめん音楽って楽しいもんじゃないの。楽しいもんですよ。楽しいもんじゃない。楽しいもんやってちょっと面白いけど今の感じね。どんどんちょっと上がっていってくれんとダメやで。出囃子やからまっちゃんベイベーはいはいまっちゃんめっちゃかわいいまっちゃんかわいいどうしてまっちゃんベイベーベイはまちゃんもレイリーはわほわふわはわちゃんと入ってこいや。お前今ので俺どこに入ったらいいの。はいはいは分かるわい。ちょっと聞かしてちょっと聞かしてごめん聞ける。マツケットまっちゃんベイベーはいはいまっちゃんめっちゃかわいいまっ
ちゃんかわいい。どうしてまっちゃん、まっちゃんベイビー、ベイビー、花ちゃんもレイビー。はわほわ、ふわはわ。いいじゃないですか。これではふわはわのとこで。昨日の夜腹立ってね。何が？お前あれやろ、もう洗濯物とかせえへんやろ。自分で。うん。あ、しないですね。せえへんやろ、せえへんから分かれへんねん。めちゃくちゃ腹立つんですよ。なんで？洗濯するでしょ、僕なんかまあもちろん自分でしますわね。いやいや、いやほんまに。どうでもええけどこれ元気やなおい。それ誰に言うてんの？誰に言うてんの？でね、あれ乾燥機から出してくるんですけどね、もうね、なんやろあれ、パンツがね、絶対裏返しになってるんですよ。わかります？いや、それは入れる前にちゃんとやって。違うねん、俺はそれが嫌やから絶対脱ぐ時ちゃんと脱いでるんですよ。それはもう優しくスキャンティーを脱ぐように絶対やってんのに、洗濯して乾燥機放り込んで出てきたら裏返しなんですよね。6枚あるうち5枚がもう裏返しなんですよ。シャツもなんですよ。シャツもヘインズのシャツも全部裏返しなんですよ。これをどういうふうに思いますか？回転するやん、洗濯する。回転しますね。あんなんでこうなってるんちゃうの？その時にパンツやシャツがクリっていう裏返し。段階でこうひっくり返ったりしてんちゃうの？ひっくり返ってもいいけど、なんでもう一回ひっくり返れへんの？最後はなんで裏で終わんの？ねえ。あんけどや。真っ暗の中でパジャマ着たろう思ったら絶対ひっくり返ってきてるでしょ。絶対ひっくり返ってんやろ思ってひっくり返してきたらやっぱひっくり返ってるんです。うちの犬は車に乗せると窓から必ず首を出します。よういますよね。危ないから怒るんですが絶対言うことを聞きません。彼らはなぜあんなに首を出したがるんですか？ああ、そうですね、よく見ますね。動物はまあそうですよね。犬のこと詳しいですもんね。犬のことは僕はもう本当詳しいですね。犬が何で動いてるかっていうのも分かってますからね。まあそれはいいんですけど。何俺の仕事。いや、ちょっとしたとこ引っかかる。何で動いてるってどういうこだから犬にも心臓がありますよね。と？でその心臓がありますけど、その心臓がどっこなるでしょ。この心臓が何で動いてるかっていうことも僕ぐらいになればもう知ってるってことですよ。そして犬は僕が知っていることを犬も知ってますよ。これは面白そうだ。もうええわ。だから犬はなんでこうやって歩くか。何やねん。いや、もうええわ。もう何やねん。分からん。どうしてほしい？そう、いっぱい愛してほしい。離さないでほしい。やっぱ車の一番上っていうとね、何やと思います？なんなんやろさ、ロールスロイスとかほら。僕はやっぱり最高級車、一番の最高級車っていうのはジャガーやと思うんですよね。それ。お前、わががの車の乗ってることバカじゃないの？それでね、ジャガーっていうのは前にこんなんがいるんですよ。エンブレムがジャガーの印じゃない。だんだん近づいてきましたね。犬は忠実心がありますから、うちのご主人様をジャガーかと思わしたい。どんな国産乗ってる主人でもジャガーと思わしたい。犬は思わせない。松本さんはよく女の子に可愛いと言って抱きしめられるそうですが、僕は一度もそんなことがありません。どうすれば松本さんのようにキュートになれるんですか？男はね、男の魅力僕が今日聞きたいのは男の魅力って何ってことやねんね。
それはあなたがよく言ってるなんかワイルドさとかそういうことじゃないですか。はいはいはい、ワイルドさもあるでしょうし、優しさ優しさ、それから、なんていうんですかね、やさぐれ度。やさぐれ度。何ややさぐれやさぐれわからないですか？やさぐれ。やさぐれ知らないですか？いやどういう状態なんですかやさぐれ。あららら、やさぐれを知らない。やさぐれを知らない。はい、教えてください。だから説明しましょう。やさぐれ度っていうのは、なんていうんですかね、こう。だらしないね。違うんですよ。なんでほんでひばりみたいに。言葉で言うと、そうなんですよ。今あなたが言っただらしなさ。はいはい。これもある意味のやさぐれ度なんですよ。あ、なるほど。でもきっちりした男っていうのは、やっぱり女は私がいなくてもいいのねってなるわけですよ。ああ、そうかそうかそうか。日野翔平の理論ですから。私がおらなこの人私がは。おらなあかんっていう思いをさせなあかんわけ。ただ僕なんかは本当は完璧なので、あえてわざとやさぐれ度を出していっているのがあるわけです。出してます？はい、出します。もう感じへんけど、ね、感じないでしょ、で普段ねは感じないですけども、家に例えば来た時に、やっぱこの人私がしとかんといかんわっていうね。家ではもうやさぐれ度めちゃめちゃ出してる。めちゃくちゃ出してます。どんな感じなんですか家では。で例えば家帰って、これ冷蔵庫パッと開けるでしょ、はいはいはいでなんか飲み物パッと取ったらもうそのまま開けっぱなしにしてそんなんやさぐれ度なんか。ほんならそれを見てた女がもうこうジャンって出てくるわけ。そらじゃんっていう冷蔵庫やからね。そうまあそういう思いに刺すわけですよ。そういうのなんかだらしないとかそういうことじゃないわけや。そうですよ。これはやさぐれ度になんねや。そうなんです。これトイレ行ってババしても流せへんかった。流せへんかったりするわけですよ。もうこんなんほっとけないじゃないですか。なんで流せへんの。それはあえてですよ。やさぐれ度を出してるわけ。やさぐれ度を出してるわけですよ。だからもうすんごいですよ、うちはもううんこがもう。いや誰かが流してくれるまでほったらかしなん。そうですよ。その上からまた次の日もババコティッシュ1枚置いてね。こうやりますよ。でももうほっとけないわけですよ。本当にあなたっておっちょこちょいって。いやおっちょこちょいじゃん。余裕でババしとるわけ。慌ててやってるわけちゃう。まあこうガーハハこのテレビおもろいなハハハ言いながら電源入ってなかったりするわけです。お前それくるくるパーやん。もうつけられるわけ。もういや怖い。そんなやつ部屋おったら可愛くてたまらないわけですよ。でこうガーって抱きしめられるわけです。かわいそうな子やから。いやもうキャー離せへんってなるんですよね。かわいそうな子やからやね。僕またキューキュー足でごまちゃんキュー言いますからもうめちゃめちゃ可愛いですよね。それでやっぱりこう喋りながらでも可愛いとこはやっぱり出していかんといかんね。出してます？こういう仕事の時は出さないですよ。仕事の時は出せへんねん。普段はやっぱり出しますよ。そう。何やお前今日何してたんとか言うでしょ。何してたんやお前。別にずっと言いよった。殴らなしゃあねほなもうガーッときますからね。え。かわいそうな子やからね。キューキュー言いますからね。ほらね帰らないっすわ女。いやそれは危ないからね。ボタンとかでもねあえてこうねこう外してたりするんですよ。それやさぐれこんなん見てもうたまらないわけですよ。私が止めたらな。私が止めたらなって思うわけですよ。これねダブルですから。ダブルって何がダブルや。ダブルで外れてるっていう。そうもうその辺もっとね普通男の人これ本当盗んで帰ってちょうだい。ってうなずくな。これ盗むべき。でねお風呂とかああいう時でもねボコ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 浸かるんですよ。もう死ねもうそのまま。ほらコンコン何してんのガーッてわーってなるんですよ。ムカつ
くわパンとかどつかれることもあるんですよ、この辺とかパン。ねえ本当に動物飼うてる？持ってないよ一切？金魚とか熱帯魚とかそういうのもいないんですか？何がおかしい。あ、金魚ぐらいはたまにはおるかもわからんな。何やそれ。おいっ子やないんやから。たまに今の面白いな。まあね、あなたは家族ありますからね、僕も本当に動物飼おうと思ってるんですけど、なかなかね。何飼いたいの？いや、そうやっぱ犬でしょうね。犬好きみたいな。いやだ、男やで。違うんですね。本当に飼いたいのはもうちょっとこうアップしてみたいなイメージを。本当に飼いたいのは雑種なんですよ。雑種のでかいのが欲しいんですよ。まあでもマンションでしょ。買えないじゃないですか。まあそうですよね。ほらでまあなんていうかな、掃除機があるからええかなみたいなとこもある。いやいや、犬はおらんけどまあ掃除機があったらええかなっていう気もする。面白いこと言うな。似てるし。ダメですか？なんかこう犬好きをプッシュするよな。もうなんかわからないんですけどね、やっぱりね、すっごい犬が好きなんですよ。犬の中に入りたいと思う。入りたいのはおかしいやん。好きすぎて入りたいっていう気持ちあるやんか。猫でも可愛かったらニャーってやりたくなる。それはわかるがな。まあグチュって中入ってるから。入れへんって中入ってニャーって浜田さんがたらこ唇にならざるを得なかった理由をぜひ教えてください。これははっきり言ってトラウマですよね。トラウマ。俺？あれはみんな言うてたよ、中学の時も。お前がおれへん時はああなるよな。で一回お前が休んだ時に学級会の議題にもなって、もう青木先生がもう何でも言うてあげて浜田のことみんなで語ろうはいはい、もう言うてあまたですよ。最後みんなで大泣きして、で誰が浜田にパン持って行ったる言うて、言うてましたよ。あれはトラウマ。トラウマやねん。何のトラウマなんでトラウマで。まあこれはでもテレビで言うとね、まあこれねもうオンエアできないですからね。なんでやねん。言うていいんですか？たらこ唇になった理由ですよ。そうですよ。そんなもん理由あれへんわ。いやだって僕は浜ジョーンって浜田君って言った時に見てもうたもん。何をやねん。じゃあもう言いますけど親父に長い休みには気の合う仲間と命がけの冒険に出るという松本さんに質問です。シベリアの奥地で見つけたという毒キリンの生態についてそろそろ教えてください。僕出会いました。はい、毒キリン。見た目はどんな感じなんですかね。普通のキリンとあんま変わらない。普通のキリンっていうのは黄色地に黒点じゃないですか。いやまあ毒キリン逆なんですよ。黒地なん。黒地に黄色点なんです。これ分かりやすい。毒キリンや。そうね、こう点の部分もねよう見たらね毒って書いてある。いやただなんで毒キリンなんですか。噛むの？噛むの？それはもう甘噛みですけどね、噛んできます。甘噛みやったらお前毒噛んじゃあれへんわ。いやだから余裕なんですよ向こうは。いや余裕でもなんで毒は生かせてないからそれ。甘噛みやったら。いやだから本当の怖いヤクザってあんまり「うらうら!」とか言わないでしょ。言わない。いい加減にしなさい。あれと一緒なんですよ。いやだからこんな毒持ってるかどうか分かれへんがな。ずーっと何に対しても甘噛みやねんやろ。いや死んだやつはおらんわけやろ。ガブッとか。いやだから何にもこっちから攻撃仕掛けへんかったらそんなガブッとは来ないですよ。噛まれたら死ぬんや。死ねへん。
どこキリンが言ってるやんけ。アホかお前は。食べたら死ぬんですよ。あ、どういうこと？キリンを？そんなだからフグと同じ毒ですよ。いや、そんな見た目の肝があかんねん、肝が。そんな見た目のやつ食べるか？黒字で黄色なんや毒って書いてるんですよ。そんなの食べるわけないわ。ほんな死んでるやつ俺が一緒にもアホか。普通のキリンと一緒で草とかそういうのも食べるわけ？ああ、それは食べますね。甘噛みですけど。甘噛みやったらいいお菓子になるがな。だからいつも胃は痛いですよ。なんやシクシクしてるでしょ。消化は悪いでしょ。ふわふわもう慣れましたか、東京に？もうね、慣れないかんと思うんですけどね、やっぱりね、この東京大阪の距離感がね、どうしてもね辛いですね。なんで？大阪から東京来るときは2つの方法しかないでしょ。新幹線乗るか飛行機乗るかね。そうですよ。どっちも嫌いなんでね、どうしたもんかなっていう、ね。何言うとってもうね、飛行機嫌で、どっちがええって言えば飛行機か新幹線。まあでも新幹線の方がいいっすよ。せやね。もう楽やから。飛行機はね、あれはもうダメやね。新幹線でもゆっくりできるけどね、隣とか後ろに乗ったやつがもうとんでもないやつだったらもう3時間大変ですけどね。うるさいやついますからね。猿家族。猿家族ね。この間ね、バカな家族います。2人並んでてね、こう後ろ、その横になんちゅうの、向かい合わせにしてシート、旦那と嫁はんとね、多分旦那のおかんやがババアや、ババアとガキ2人おんねん。そのガキがキーキーキー、ガキってね、思い出したのにそうあれはね、なんやねんやろって俺もずっと考えたんですよ。もう3時間。もうその間ずっと俺と松本こうやってネタ売りしながらとか言って言ってんのに、何にも言えんねん、その猿ババアが。親がね、言わないかんねん。あれね、やっぱりね、感極まってんやろね。なんでやねん。新幹線乗ってる大好きなおばあちゃん、お父さんもおる、お母さんもおる、前にはアイスクリームもおる。幸せやもう腹立ってくんねん、あいつら。すごかったよ、ほんまに。ほんでもうギャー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 言って、その親が一個も止めんとババアがもうなんとかちゃん、もう周りにもう迷惑やから静かにしなさいって言う前にこうほんまな。俺自分のガキやから多分こう髪の毛ガッてつかんの、静かにしてこらって。多分こう顔をこうやって静かにしてこらって俺は言うよ。あれやもん、表日ね、みんなねグリーン乗せすぎよ、子供をね。そう昔グリーンなんて乗られへんかった今もん。もうやっと乗せてもうてんのにやね。クソガキだー。よう食べるしね、新幹線乗ったガキはね。だって東京から乗って3時間ずーっと物食うとんねん。大阪着いたらちょっと大きなってやる。してもんてそれ大きなってんじゃない。声変わりしてやがる。いやそれはないですけどね。何食べんの。何食べんの。だけどな何食べんの。あれやで、アイスクリームかうなぎかやったっしゃ。ほんでおかんが一言も何にも注意せんな思って、俺をオリシナ振ってみたアホみたいな顔してた。そうおかんがアホみたいな顔しとる。おかんはアホみたいな顔しとるよ。いやほんまに。フォローせえ。でもな、あれやで、飛行機も怖いよ。飛行機どんだけうるさかってもやっぱり飛行機よりは新幹線の方がええな。あんた怖がりやもんな。怖がりやね。なんでや、ちょっと揺れただけではぁ言うやろ。だってもう乗った時点で俺はもう落ちるって決めてるもんね。もう無理やと思ってるから。だから乗る時もスチュワーデスが「行ってらっしゃいませ」って言うやん。腹の中で「世に帰る」いっつも言うてる。ほんまそんなことでまだ家族がこう乗ってるでしょ。お母さんさっきの飴食べたいとか言うんですよ。おかんがもう着いてからにしなさいとか言うでしょ。いつも腹の中で着くかな。お前わらん乗っかってなんでそんな考えしかできない。松本さんは普段からギャラを現物支給でもらっているそうですが、ガキの使いでは何をもらっているんですか。
それは知らんかったわ。現金じゃないんや。元気に僕はある種お金を信じてないとこもあるんですね。ああ、なるほど。だってあんなもんは結局、何でしょうか、日本銀行が勝手に作った紙切れですから、はいはい。あんなもんあれに別に何の価値もないわけですから、それはやっぱり現物こそ。いや、それ知らん。あ、番組によって分けてんの？じゃあ大体分けてますね。この番組は何をもらう？そうですね。はええ。いや、ガキはって書いてますけど。ガキは大体俺の塩ですよね。お前そんな山ほどあるやろ。俺の塩ですか？いや、それはお前と俺とのもう取り分の感覚じゃないですか。一緒やん。そう、山ほど俺の塩が買えるほどもらってるんですか？俺は俺の塩しかもらったことないから分かりませんよ。いや違う、俺は俺の塩を大体8つぐらいですよ。お前は一体俺の塩何本買えるぐらいもらってんの？8つっちゅうことないやろ。俺の塩がたかだかお前あんなもん100何本やろ。8ついうことないやろお前。じゃあ8つは言い過ぎましたけど、まあまあ11とかそんなんですよ。変われへんやん。そんなもんですよ、俺の塩は。でも俺の塩はうまいからね。いや、知ってますよ。いや、いまいちちゃんと絡まってんのかどうか不安ですけどね。透明やから透明ね。うわ、ここだけ濃いみたいなことそれはあるんですけど、まあ俺の塩は俺の塩として。僕は大体俺の塩かい。俺の塩を。じゃあ他の番組はなんか違うもんもらってるわけです。それは違うもんはやっぱそれはもらったりしてますね。何をもらってんの？じゃあまあ平々は大体バナナですよね。台湾バナナですよね。デラックスはサウザンアイランドをもらってる。何？サウザンアイランドですよ。何や柿色のドレッシングか。お笑いの人って割と素人の女の人と結婚しますね。あ、そうなんかね。えなんかの婚約者ぶっ最後らしいな。ただね、違うんですよ。あなたみたいにほらもうそういうふうに言うじゃないですか。でやっぱり世間の人たちもタレントの結婚する相手をいいとか悪いとか言うでしょ。で僕ね、周りがねこうなってくるとね、松本はやってくれるやろと、うおーというようなね。どんなやつ出てくんねん。そうもう俺もそんな言われたらかなんから、もう俺はもうこの上はマジの話ね、40ぐらいのババアと言っとこうかなって。でもそれならね、誰も何も言えへんやんか。いや、俺は言うわ。世間言えへんかっても俺が言うわ、お前そんなの。いい女言うたって所詮ね、そんなもん何年ももんですやんか。5年も経ちゃあね、みんなそらいろいろなってくるわけやから、あっちここが痛いやら手が上がらんやらそれはババアすぎるわ。なってくるわけやんか。若い女が5年経って上上がれへんから。僕はね、もう持って生まれたコメディアンですわ。ちょっとおかしい、それ言い方が。生まれた時からのコメディアンですから。でも僕人に笑ってもらえさえしたらもうお前笑ってもらおう思て40のババアってもう愛情もクソもあれへんねや、それにも。いやいや、まあそうやけど、もう女もう綺麗やらね、ちょっと大丈夫だよ。だから今バー出てきた中でもそんなん興味上がってきた中でも大したことあれへんのに。いやそうやろ。いや、ほいで毎日顔を合わす人ですわ。それがどんどん日増しにね、グレードダウンしていくのを見るのがやっぱ辛いじゃないですか。ああ、なるほどね。だからこそもう出会った時からもう衰えてる。それはそれ何の楽しみもないやないか。お前普通はお前結婚したらやな。だから聞いてみたら、これがこうなんの辛いやん。でもこれがこうなんのええことあれへんやん。なれへんに越したことあれへんやないか。一緒に最初おる時にどっちも若かったらお前いろいろどっか行けるけどやな。鼻からこっちクソババアやってみよう。お前行くとこ限られてくるやないか。それはいかんやろ。これを見てみんなまだ笑ってくれたらええよ。いや、だから今までで言うたら上のストライクゾーンはいくつやってよ。僕本当ないんですよ。だからね、これ正直に言いますとね、
私年上で知ってる女性っていうのは1人しかいないんですよ。その1人も1個上ですわ。1個上でね、旦那おってねまあいろいろあったんですけど、なんか美味しいなぁ。美味しないですよ。俺の方に越したことないじゃないですか。それは美味しいなぁ。だからね、それぐらいしか知らないんですよね。でもまあそれが急にもう40以上でええ言うてる。だからそれは若い方がいいっていうのはすごくやらしいですよね。肌の張りが違うとか、そういうおっさんめいたことを考えるから、すごいなんていうのかな。ついでよお前、そんなと引っ張ったらそのままやで。そのバカボンに出てきたおまわりさんみたいな。やっとこは怖いのかよ。マキじゃないんですから。お前マキまで覚えとんねん。だからそんなのを求めずに、だから性的な問題は一切考えずに、いや俺もう見といて。でまっちゃん電撃二回りのうさぎ年。お前も勝手にそんなタイトルつけたところで相手にされへんわ、あんなクソババ僕結構おばちゃんにモテるんですよ。ア。そうなの？僕ね逆にそう若い女よりおばちゃんの方がモテるんですよ。もうやめたって言ってよ。それとはうちのおかんも可愛い可愛い。そら息子やねん。そら我が息子やろ。そんな自分がもう怖いな。やかましい。レストランで食事をした後、アメリカンエクスプレスのプラチナカードを出すのは僕のちょっとした優越感なんですが、松本さんクラスの成功者になるとどんなことが優越感ですか？確かにまあもう今や気にはならないですね。彼は何を言ってるの？昔はもっといろいろ気にしてたやろ。何をいな？経済的なこととか、こんなんしたらな、お金もったいないんちゃうかとかね、そんなんをもう忘れてるよね。確かに俺もかなりもう横柄にはなってます。横柄になったらあかんやろ。だってね、冷蔵庫ドーン開けますからね。いやほんまみんな開けるよ。いやバーン開けるよ。これはやっぱりその稼いでる人間の冷気でどうぞ出て行ってくださいみたいな。いつでもまた冷やすからみたいな。あるでしょ。みんな開けるわいな。マジですか？いや彼かなりやっぱこれがなかったらできへん遊びですわね。昔はもう遊びなんや。こんなんやったんや手挟まりかけみたいな感じだったでしょ。絶対そこまでしてない。痛いんやろ？痛い。やっぱり34やからな。今日誕生日ですもんね。今日誕生日なんですよ。あれ今日誕生日ちゃうよ。オンエアが。オンエアのまあしかしあれですね、びっくりするぐらいプレゼントもらえませんね。今日でもこれ誰か持ってきてないの？ないもんな。いやもうだって別にあんたそんな持って帰るか言うたらまだどこ触ってんの？昔はあったんですけどほんまないですよね。なんていうの、スーツくれたりとか、あとなんか私を食べて的なものとかありましたよね。あ、そう。私を食べて的なものが的なものがまあはっきりは言えへんけど。まあ食べましたけど。食べたんかい！だからまあむしゃむしゃ食べましたよ。そういうのはもうやっぱり34にもなるとないな。なんでやろね。なんでやんだって分からへんからな。もうあれかな、おっさんやからかな。多分こいつもう知らなかった。俺がこう乗ってきたら重いんかな。それ関係ないやん。それおっさんやから重いわけないやん。それは見た目で分かるわな。なんか重いんやろな。もうおっさんやし、もうなんかもうはあはあ言うとるから、はあはあ言うとるから、重いと思うんで。笑うてあるかい。何やねんな。お前が言うたんや。何欲しいの？何がですか？プレゼント。いやだからやっぱ私を。いやもうそれ以外で。それ以外で欲しいもんはシナモン的なことやね。
何やろな、何もないな。何でも持ってるもんな。いや、何も持ってないですけど、ないな。まあ強いて言えば7半。乗られへんし。いや、乗れるって。乗られへんよね。俺こんなんとか乗るで。無理無理、そんな。あといろいろあるでしょ。すんごいなんかこんなんとかあるでしょ。ハの字になってるんですよ。知ってる？いや、まああるやろうけど。こんなんやで。乗る？乗るって言われても。乗る言われてもあれやけど。それぐらいかな。あとキャンプセットかな。一人の人はいっぺんには無理やわ、それ。あ、そう。一人の人って俺ファン一人かい。違うがな。一人のファンの子が例えば私番号を買いましたとか。分かった分かった分かった。そういうことですよ。はい、分かりました。みんな酔ってる。はい、分かりました。じゃあキャンプセット。一人でセットは無理やから分けたれよ。7半。なんか分けたもん。そういう分け方ちゃうがな。キャンプセットも山ほどあるがな。テントもあればそのバーベキューするようなこんなんもあるし、一人では買われへんっちゅう。なるほどね。この俺の魅力っていうのはやっぱり分かれへんのかな。今誰ですか。もう今はあれでしょ。なんかもうビーチボーイズとかあるでしょ。あの二人組がもう、だって反町がへいへい来た時もすごかったもんね。もうパッて階段の上に現れただけでキヤー言うて、ほいであのガキグラサンしてやがって、グラサン取ったんですよ。ギヤー言うて、ほいでまたなんか話の途中ではめたんやな。はめたらまたギー延々終われへんの。ね、それぐらい人気があるということです。まあ言うときますけど、あんなんとやってもあんま面白くないですよ。俺ぐらいになってけえへんかったら。今日何やねん今日は。溜まっとんのか。やっぱね、俺ぐらいになってくると。何それそれ。何微妙に何それ。動かしてみ。俺ね、普通の人より明らかに早いのが分かる。どう動かしたらいい？じゃあ指ちょっと動かしてみ。こう2本でもいいよ。うわ、遅っ。2本一緒やん。違う、こうやろ。下動かしてみ。下出してみ。下動かしてみ。濡れへん。怖い。濡れへん。皆さんこんばんは。今日は皆さんと一緒に、あについて、勉強していきたいと思います。今日はあ研究家の松本あきこさんに。それじゃあ先生早速、忘れ物をして思い出した時のあ、先生よろしくお願いいたします。していて誰かに呼び止められた時の先生先生先生やってたんですね。続きまして高いところから落ちた時のよろしくお願いします。続きまして高いところから落ちた、そして下で強く打った時のよろしくお願いします。
じゃあ先生、何か飲んだ時のあよろしくお願いいたします。昨日の夜の親父とのあよろしくお願いします。いやーびっくりしましたね。どうもありがとうございました。いやいやお母様どうですか？いやーちょっと上がっちゃったけど、上がってた？でもいい感じ。じゃあやめえよ。ちょっといいですか、あのエピソード全部嘘なんです。そんなん言うたら私も作ってみたいやん。勝手に作ってるそうなの。ほんま。言うてんのあんた。ほんまかい。私嘘言うたんか。お見合いだったってことにもびっくりされてましたもんね。お見合い知らんかったよ俺。そうやろ。あ、俺恋愛やと思ってたわ。何？あんま乗る気じゃなかったんや。好きな人いっぱいおるけどね。今日あきこが得意の川柳を。お母様趣味が川柳だということで、川柳ハマってましてね。はい、一句読んでいただきましょう一句読みか。たいということで。じゃあお願いします。よく泣いた弱虫、今はカブトムシ。今はカブトムシ。何ですかこれ。前もねなんかありましたよ。この時世会いに来たよとカーナビで。今の時代や。これわかりますか、松本さん？いやまあ分かるような分からんような話ですけど。いやこの人ね、ちっちゃい時よう泣くね、よう泣きよってん。お母ちゃん兄ちゃん何しよんねん。兄貴にいじめられた。そう泣く。あ、泣くん。それがカブトムシなんや今。よく泣いた今は。覚えとけ。喧嘩800戦無敗の松本さんに質問です。はいはいはい。相手に後ろを取られたらどうしたらいいんですか？これは一番不利やと言われてますよね。あ、後ろを取られた。後ろを取られるっていうのはね、やっぱり人はどんな達人でも後ろに目はついてないですからね。ただまあ僕ぐらいになってくるとそれは大丈夫ですね。取られても。取られても。取られるっていうのはどういう状況なの？後ろを取られる。そうね。例えばこういう感じですかね。こうやられると動けないじゃないですか。こういう状態から僕は。一瞬なんか俺今遠藤にかぶってると思って。いやだからそうなった時に男っていうのはどうしていいかわからないじゃないですか。あ、なるほど。動かれへんね、確かにね。動けないですからね。あんたの場合は大丈夫？まあ僕ぐらいになると大丈夫ですね。ほなちょっとなんですか？じゃあほんなら後ろこう取るわ。こうやろ？いきなりそうきますか？俺の後ろまず取れるとも思えないんですけどね。ああ、そうか。ええ。ほんならどうしよう。何？後ろ取る。後ろ取る。後ろ取る。ちょ待って、ちょ離して、こっち痛かったよ。だからもうなんかやる気なくなっていや、その中で負けたやんもん。違うね、もっと違うな、お前なんか違うぞ。例えばどんな感じで喧嘩が始まんねん。
水で肩がぶつかるのも普通はもうそうああじゃあもうそれでもいいですよパンぶつかったでしょお前ぶつかっとるやないかいうるさい。うるさいって誰に言うのお前はどこに目つけとんねん気ぃつけようわっとしたこう来ましたよねこう来た時に僕はねここで大事なことは暴れないってことなるほど。暴れると余計に締まるからで相手に愛情を持つということ相手に愛情を持ってこのランバダのリズムずっとケツがここ。そうでしょそれで話してもらったやろいや話すよそらお前がごちゃごちゃされたら。お前な自分で今上半身だけや思ったやろ。下半身すごかったよ。いや男は話してしまうんですよわーってなるわな。違う愛情が生まれますから生まれるかそれ。そういうことなんですよほんまかいな。これで僕は800円無敗ですからそれが一番いいと思いますよはい小林幸子のスタイリストをしている松本さん、はい今年の紅白の小林幸子の衣装を教えてください。早い話ですねああそうですねもう決まってんの？もう決まってますよ大体決まってますよ今年っていうか去年の暮れはどんなやったっけ？今日の暮れどんなんでしたお前が決めたの？俺が言うのもやらしいやんかスタイリストが言うのもおかしい話やんどうでしたか皆さんあれどんな感じでした去年のってどんなんやったっけ？だから見た人おれへんの？かぐや姫。かぐや姫。かぐや姫のやつまあこれも言うとね、言わないでって言われるかもまあもしかしたらカットかもわかりませんけど何カットかもわかりませんけど、去年のやつの今年は赤ですよどういうこと去年のやつの去年のやつの今度は赤ですよ色違いってことかい。でもL ですよ今度は。いやいやサイズはどっちでもいい。サイズ変わって色ちゃうだけやろ。お前サイズ変わって色ちゃうかったら全然ちゃうぞ。そんなことあれ見てる人間は一緒やん。かぐや姫。いやブワーなった時に去年これぐらいやったんがこれぐらいになってる。ちょっとざっくりになってますよ。楽しまれへん。これぐらい空いてたんがこれぐらい空きますからね。どうしたって。そこまでの違いは分かれへんやん。あそうですかおかしいな。今年はこんなんですよって言うたらしまいの話ちゃうんスケルトンスケルトン来ますよスケルトンを切る、スケルトンを切る全部透明なんですよだからもう父とか丸出しですよとそりゃ NHK 許すかな。許すもへったくれもないでしょ。なんで？ベールを脱いどるわけやからね意味が違う。ベールのとうとうやりますよ。はい何度となく衝撃の出会いを経て今の松本人志という人物像を築き上げてきた松本さんに質問です。人生の中で2度だけ会ったことがあるという小悪魔というのは一体どんな姿をしていてどんな時に出会ったんですか？びっくりしましたね。2回も会うてんねや。小悪魔と言いましてもね見た目がちっちゃいわけではないですよ。普通ぐらいの。ただね若干服がちっちゃいですね。それなんでわかんの？かなりピチピチやチャックもすぐフィーンって開いてくるんですよ真ん中ぐらい。チャックって何やの？悪魔は普通このぐらいまであるんですけど袖がねでもこのぐらいまで上がって喋ってたらすぐ上がってきてここでもう団子みたいになるんでここに穴開けて指通してるやついましたね。でものすごいつった感じでほなまたここがチュイーンって開いてくるんでもう背中もうブラ丸見えですからなんか悪いことすんのそいつは。悪いことすんの？いやそれは小悪魔ですからね。まあね。もともとはやっぱりその小悪魔からスタートするんですよ。悪魔になる前に。そうで早く悪魔になりたい。なるほど。ほんなら力的にはそんな大したことないんや。そうですね。だからこれから頑張っていかなあかん。でほんまはまだ修行中なんですよ。だからもうお風呂の来てるわけですよ。お風呂なんですよこれだから。竹内って書いてましたからね。
そう自分の着たらええんちゃうの？ちゃんと自分の使わせてもらえないんですよ。まだ。その一人前になったらぴったり測ってもうて、はい。ぴったり測って制服みたいやな。そうでそいつは小野って言うんですけど、どこで見た？冷蔵庫の裏ですね。別に何されたわけでもないんでしょ？見ただけで。冷蔵庫の裏で、そんなもんお前理由があって冷蔵庫の裏にいたんでしょあれ。もっと一人前の悪魔なら、それこそむちゃくちゃしますわね。見つけたら車が来たらでっかい石をドーンなったらもう落石がドーンなったりしますよ。でうわーって笑いますよね。でもこれが一人前の悪魔ですよね。いや違うよ。なんか冷蔵庫の裏で見つけたんやろ。なんかされたんか。知れてますよ。まあ小悪魔やからね。まだ免許も持ってないですから。何をされた？ブーンっていうごっつい言いよるんですよ。最初は冷蔵庫の切り替わる音やと思ってたんですよ。うるさいなぁ。思ったらパッと見たらそいつがやってたんですよ。口でね。切ったんですよコンセント。せやのにブーンって言うからおかしいなぁ思って。こいで痛い何自分捕まえたんかい。そう痛い助けてくれや言うて。いや怖くないです。お前がブーン言うてた。寝られへんやないか、寝られへんやないかって言うたったの。ほな何がおもろいんじゃほら。でもその寝られへん人が寝られへんのがもうおかしいってしゃあないんですって。なるほどね。悪魔やから。やめ時はどこやったんこの話。ゼッケンのあたり。あっこでやめたらよかったなあ。冷蔵庫の裏で見つける前ぐらいまで。あの辺りからもうちょっともうちょっとやばいぞ思ってた。そう、じゃあ来週から止めてね。確かに冷蔵庫の辺りの時にちょっとこうネタっぽくなっていったなっていう感じはした。そうでしょ。なんでそこ止まれへんかった？止められへんかったんや。冷蔵庫の裏のブーンというのをやりたかったんや。のをやりたかったし、正直言うと、もうちょい受けると思いましたよ。ところが思ったより、帰りがちょっと弱かったですよ。で弱かったなと思って、でちょっとなんやろ、うわ弱いなと思ったのを、顔に出そうになったのを出したらあかん出したらあかん思ってたら、もうなんかもうおかしなことになって。ねえって言ったとこはもうかなりもう目も当てられへん。今考えてももうあかんもう他のこと考えてたもん。話してくれやとかない。世の中は本当不思議なこといっぱいありますから。それは何、お前含めてってこと？はてな、いやそのクエスチョンって思うこといっぱいあるでしょ。ペットショップ行ったんですけど、ペットショップ夜どうなってるか知ってるか？知らんよそんな。もう誰もおらん犬とか猫ばっかりなわけですよ。まあね。フロアはもうそうなりましたらもうニャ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 ニ
宴が始まるわけです。犬も猫もぎょうさんおるんでしょ。聞こえてくるのはニャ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 ーまず猫からの猫からのまずは始まりですわ。それが終わったら次はワンワンワントーンが全然違うやん。猫はニャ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 ー言うてんねんからかぶさんか犬も。犬はそこかぶさなあかんやん。なんでワンワン胸の谷間を見したようなドレスで。なんでやねんですか。
でメス犬が今度こう長い葉巻で始まるわけです。はよ言えそれ。動物ってみんな喋りますから基本的にはね。ああまあ分かりませんよね、そらもう喋ってんのかも分かりません。そらあれですよ、電気屋でもそうですよ、夜中みんな帰っておーさんステレオとか冷蔵庫とかアイロンとかおるでしょ。あいますよね。みんなおるようになったらあいつらまた宴が始まる。どんな感じで？バーもう消えるでしょ。丸いのあんなインテリア感とかあるじゃないですかね。あんなとこでもみんなバー帰るでしょ。従業員帰って真っ暗になるでしょ。もうそこから始まりますわ。誰が口引きんの？まずタンスです。タンス？お前テレビやとか冷蔵庫やとか言うといてくじ引きんのはタンスなんだ。ああ今もうインテリアの方に行ってしまった。ああごめんごめん。あ俺は電気の方へ行ってたから。電気のくじ引きの誰？電気の方でもアイロンが口引き。あそんなこじんまりしたやつからくじ引きの？アイロンが5人。もっとでっかいやつからくじ引きのじゃん。アイロンが5人集まって始まりました。5人って5台集まって始まりました。どんな感じなの？にゃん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 。お前ってあんまでも緊張せえへんな。何が？あんまり緊張せえへん。なんかもう体が震えるような思いをしたことってないんだからもうほんまに緊張したのはこの番組でやらされたスカイダイビングですよ。あん時はほんまに怖かったもん。寒さと怖さでもうほんまに来ないのって言ったから、あれ以外は別に。そう、うん、他は別にない。ないもう体がガクガクなってっていう、もうなんかほんま生まれたての子馬みたいな、もう立つか立てへんかみたいな。ちゃんと立ていうやつね。そんなんない。ほんならあれはヤクザ。ヤーさんも絡まれたことないし、絡まれた時は別に大したことでもなかったから。俺昔あれ5年か6年ぐらい前は怖かったで。そりゃあんたヤクザの女に手出すからあんなもん。出してへんねん。あれは違うねん。あれは出してへん。そりゃそうやわな。違うそんなことしたら違うねん。あれは出したんちゃうねん。だから出そうとした時に帰って違うねん。俺の友達がお前のファンがおるからな、ぜひ歌ってほしいって言って、で俺はもうそんなん全然もうあかんあかんって言うてたん。なわけないやないかお前が。アホなこと言うな。なんで俺はそんなんせなあかんねんって言うてたん。あら。ほな、いやそれでも1回会うたるだけでええから歌ってくれって言うて、ほんで会うたんよ。ほんならもうごっつい化粧も濃いね。好きやんイケイケっぽいの。なんかごっつ好き者みたいな女やったんもう大好きやがな。で俺はほんま純朴な野菊の花のような子が好きやから。野菊の花な、だからもうこれは辛いなと思って、でもうあかんなと思ってもう早めに断ったんですよ。なんでほんなら部屋行ったの？いやだから一応マンションまで送ったろ思って、俺ってほらこう見えても結構ジェントルメン。ふざけんな。だからマンションの下まで送ったったんや。ほら上上上がってせっかくここまで来たんやからお茶飲んでいくって言うからね。お茶ぐらいは別に飲んでもええかなと思って、あんまりそっけないのもかわいそうかなと思って、相手はもう俺にもうほの字やからね。もう君にもうぞっこんやし。ぞっこんやからね。まあ茶ぐらいは飲んだってもええかなって、まあ男のなんていうのかな。もういらんこと言わんねえか。話進めやもん。俺のこの心のタッパー。分かった。タッパ何やタッパって。心がでかいわけやね。で上まで行ったんや。で9階ぐらいのマンションや。ほんでバーって入ったんや。ほんならもうそいつがもうこんな女やから、もうパッパラパーみたいな女やから、部屋入ったらアン・ルイスかけよんねん。バーでっかい音でバーっとね。でまあお茶ぐらいはもう全く何もする気なかったよ。ほんでお茶バー飲んでて、アン・ルイスがガーッとかかってて、アン・ルイスの曲が終わったなと思った。今までうるさかったから聞こえへんかって、アン・ルイスの歌が終わったらドーンドーン、ドア蹴ってドーンドーン、もうそれがすごい音やねん。ドーンドーン。最初俺ドンちゃんどんとこい何でも来いかなんか次の曲がアン・ルイスの歌かなと思ったんですよ。アン・ルイスこんな歌歌ってへんしなと思って、もう絶対違う絶対違う。ドーンドーン蹴っとんねんや。ほんでその女と一緒に住んどんねんな。あ結局は。そうそう、鍵持っとんねん、スペアキー。はあはあはでなんで蹴ってるか言うたら、あともうチェーンだけやねん。あ。あそうか。ほんだらこれぐらい開いてんねんやドアは。もうオカルト映画の世界で。ほな見えてんのじゃん顔も。そうや、見えんねん、見よう思ったら。
あ、もう見えひんわな。そらもうそら見られへんわ。そらもうガクガクになってるからね。生まれたての公務員になってるから。ほんでね「はよわけんかこら!」って言うてんねん。ああ、もう大変や。えらいこっちゃ。お前また男引きずり込んどんねやろ。またやってんねや、それ。女が好きもんや。このチェーン開け。開けたら殺される。ほんでその女もな勝ち気やねん。誰が開けなあかんねあ、そんなん言うたらあかん。ん。なんでそんなもん開けなあかんね止めな、そんなん。ん。えあんたも止めな、んなん言うなやとか。いやそら開けんでええって思ってたから止めへんよ。ほんならしばらくしたら男がおれへんようなんねん。あ、帰ったんかなって思って帰れへん。しばらくしたらまたタッタッタッタ上がってくる。今若いもん呼んだんじゃい。ああ。そんな